All right. Needed to take a breath after that. So, first, you know, it's kind of interesting that we just saw those two particular players on this stage. Considering the game that we're about to watch, it has been 20 years since a famous little moment might have happened. Anyone know? And this particular game is a game that has, in its tagline, fight for the future. This game and that moment has fought for the FGC's future for 25 years. Everybody in this stadium, please stand up and make some noise for Street Fighter III, Third Strike! To see you go, let me see what you really got. You really bought that life or you just all black? You really gonna do something? Forget the small talk. I drop a rose by your feet and make your heart stop. It's time to show them your level like you the world boss. Either you in the top six or got cross. If you want first place, you better lock in. Or they be out here screaming, let's go Justin. And there's only gonna be one champ for each year. You wanna be him, just pick the top tier. You on top of feeling glorious. Badge of honor, salute, you victorious. Yo, make the first move, so what's it gonna be? The chapter in the new world of Street Fighter 3. The third chapter, so what's it gonna be? The chapter in the new world of Street Fighter 3. Make your first move, so what's it gonna be? The chapter in the new world of Street Fighter 3. The third chapter, so what's it gonna be? The chapter in the new world of Street Fighter 3. Been around the world giving combos out. Couple million served when I go all out. No doubt and about, only one can emerge. Smash, gutter, trash, me lose, that's absurd. Certified fighter in the streets, I'm a beast. Best believe Alex said you were weak. Now the beat's in your head, fist in your face, living it rent free. Arcade on fire when I parry like Rich Reed. They're like how you move so swiftly. Hit him with a die pan, loop to my fist bleed. You thinking you're competing, of course. Till I hit you with a horrible beat and an applause ring out. Hey, man, I don't need a pen to go to work and do damage like I keep a gym. Challenge me, you need prayers and you need a friend to lay down what you like, Effie, when I win. Yo, make the first move, let's so begin. What's it gonna be? Yeah. You chapter the new world of Street Fighter 3. The third chapter, so what's it gonna be? You chapter in the new world of Street Fighter 3. Make the first move, so what's it gonna be? You chapter in the new world of Street Fighter 3. The third chapter, so what's it gonna be? You chapter in the new world of Street Fighter 3. Let's make some noise for this top six first. Can I get to the stage? 日本でサードストライク、ご視聴の皆様、こんにちはになりますかね、お昼ぐらいですかね。はい、サードの実況解説を務めさせていただきます大平と申します。よろしくお願いします。同じく本日実況解説を務めさせていただきます、吉本興業所属の徳倉です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ熱い PV の後から入場してきたのが最初選手入場ということで、さあ一斉選手の入場、これ注目あれですね、はい、年です。年年齢ですね。なるほどさあ続いてウィナーズで残ってます、このチリシー、カナダのチュンリー使いです。さあウィナーズで生き残ってます。そしてこの人です。入場派手そうだなこれなんかちょこまかと出てきましてお祭り大好き。さあギガス全一とはこの人です。まあでも今日いい形でこのトップ6までたどり着いてますからね、はい、非常に予選動き良かったんでね、ギガス炸裂なるかどうか、ここでも。そしてウィナーズの4人目 MOV です。お、珍しいですね、サングラスかけてきた。おお、気合い入ってる。結構普段落ち着いた感じで入場するんですけどね、かなりね、あのテンション乗っかってきてる感じですね。さあそしてトップ6なので、あとの2人がルーザーズです。さあ来たのが、こちらが先に、さあリゾルブですね、エリアン使い。これ年齢ですよ、ポイントは21です。そうなんですよね、このあのサードより全然若いです。サードストライク25周年ですが、21歳のプレイヤーがこの MOV
のトップ6に残ってます。なんか乗ってきてる。さあフランキー登場、まあ、なるべく好かれたくないですからね。乗り物で入場してくるとは思わなかったな。さあジャージーフランキー BFG というニューヨークの強権使いですね。さあなかなか皆さんバラエティ豊かな入場になってきましたね。さあこの6人でトップ6を争う形でございます。はい、というわけで、はい、皆さん、改めまして、日本語実況、拝見の、視聴している皆様、サードストライクの実況解説を、務めさせていただきます大平と申します。よろしくお願いします。同じく日本語実況解説を務めさせていただきます吉本興業徳倉です。よろしくお願いします。さあ徳倉さん、はい、僕らラスベガスまで来ちゃいました。そうですね、本当にありがたいことに、ありがたいことにですね、招待していただいて、はい、現地でトップ6の実況解説ということなんですが、はい、まあ、エモジャパンも僕らね、やらせてもらって、はい、まあ、すごかったなというところもあいつですが、はい、いや、こっちはなんというか、いろいろともっとすごいというか、さらにパワーアップしている形で、ね、本家でサードストライクのメインタイトルになりましたね。そうですね、まあ、先ほどあの PV で動画が流れる前にね、はいはい、敗戦の逆転劇の2人が、はい、こう登場して そ, う、ね、そこの流れからサードストライク始まるということで非常に、ね、盛り上がった状態でいけるんじゃないかなとですね。さあトーナメントが出てます、はい、ウィナーズ上、一世 VS チリシ、これが第一試合になりますね。第一試合ですね、はい、でその下早尾 VS MOV で、ルーザーズに2人おりますのでウィナーズで負けた2人が、下のルーザーズに落ちてきてという形になります。レギュレーションこれは3本選手になるということですね。そうですね、いわゆる BO5、はい、FT3 3本選手3先となります。ですのでさ、なかなか、実力差がしっかり出る、形になっているかと思いますが、キャラが多分そうなんですよ、エボジャパンの時は、はい、ユンとチュンリーのみでの構成だったんですけども、ユン、はい、チュンリー、ヒューゴ、ケン、ユリアン、かなり多くのキャラがねこのトップ6残っているということで、非常に何でしょう、バランスが取れた形になりましたし、はい、要するにキャラかぶりがチェリシーと MOV のチュンリーだけですね、でかつ、まあ、やっぱ国ですよね、はい、まあ、やっぱりねサードストライク、日本での強豪プレイヤーが多いというふうに言われてるんですが、はい、今回はカナダのチェリシー、はい、そしてアメリカの、フランキーと、リゾルブ、はい、というわけで日本3人、アメリカ2人、カナダ1人と、そうですね、そういう意味でもバラエティ豊かな形になってます、はい、まあ、このトップ6に関しては、はい、もう誰が勝つかわからないなっていう状況になっているんじゃないかなと思います。まあね、序盤の予想だとね、日本人全員になるんじゃないかみたいな意見もある中で、非常に何でしょうね、エボらしく世界各国の強豪がしっかり残ったって形ですよね。で、まあ先ほど年齢に注目ですよということでお伝えしてったんですけども、はいはいはい、30代のプレイヤーやっぱ多いんですけども、そうですね、リゾルが20代で、はい、登場で21で。さあそしておじさんちょっとドキドキしたよ。そんなの始まりますね。さあラグチェック等はなさそうかな、まあ、さあ始まりますね。筐体ではないのですがブラウン管と基板を使って大会を行われております。さ あ, さあ見ていきましょうか。いきましょう。エボ2024ストリートファイター3サードストライクトップ6トーナメント、まずはラグチェック。ラグチェックでした。はい、ラグチェックです。まあこれもありということで、はい、はいはい、で、まあこのユンチュンリーということで、はい、第1試合ユンチュンリー、一世のユンと、チュリシンのチュンリーなんですが、はいはい、まあサードストライクの最強キャラ2キャラということで、そうですね、やっぱり強豪キャラ筆頭に数えられます。そのやっぱりなぜ強いかという話なんですが、はい、チュンリー側は、まあ、サードストライク の, その超必殺技、スーパーツと呼ばれるものですね、はい、まあ、砲翼戦というスーパーツを持ってまして、そうですね、非常にその威力が高い、はい、そしてユン側現役人という スーパーツになっておりますけど、こちらの方も非常に火力が高いものになっておりますので、その火力のお互いの火力のぶつかり合いというか、そうですね、お互いのスーパーツに結構、はい、初めて見る方でも注目してもらえると分かりやすいかもしれません。さあそれではいきそうですね。はい、始めていきましょう。エボリューション2024
ストリートファイター3サードストライクトップ6トーナメント始めていきましょう。歓声がすごい。3先のこの戦いになりますが、まずは攻めているのは一斉の余裕ゲージを貯めていきます。このゲージが溜まるとですね、ゲージの発動という形になりますが、まあ、まず一斉がチュンリー側のゲージが溜まる前にゲージを発動できたということで非常にいい形で2回目のゲージです。まあ、ゲージン発動回数が多ければ多いほどやはり有利になるんですけれども、この一斉の有利に関しましてはですね、画面端現エンジンを1回終了した状態で、まあ、さらに2回目の現エンジンへのゲージを貯めるのが早い、うまいプレイヤーですね。まあ、そのあたりを注目して、見ていただければなと思います。まずこの1本目は一斉が取っております。そしてこの2ラウンド目に関しては一斉がまず現エンジンを打ったんですがチリシーしのいでいる。そしてこのチリシーに関しては、予選の段階でかなり活躍をしてまして、白黒のチュンリーを同キャラで倒してここまで上がってきているという状態です。かなり強い。そして、日本で行われたエボジャパン2024の方ではトーナメントで大貫チュンリーを倒しているということで、はい、海外勢最高順位の13位でしたね。はい、確か、まあ、やはり非常に前評判通りの強さを、まあ、ここで証明しているラスベガスで証明しているチリシーです。第1試合は最終ラウンドまでもつれて2本のゲージが砲翼戦2本のゲージがたまりそうな状態なのがチリシーチュンリー。そして一斉はこの現役陣のゲージがまだたまりきっていないということで状態としてはチリシーが少し優勢なのかなと思います。チアシー接触ゲージを発動していく。これは投げてしのいでるぞ。いい形で一斉の現役陣のゲージを決してチェリシーがチャンスを迎えております。だが一斉としてもこのまま終わるわけにいかない。ゲージを貯めてさあこのゲージがどこまで機能するか。フルヒットでなくてもリーサルとなりますがまだこれは残ります。最後はタッチシューパー。まずは一斉がこの1本目取って1対0一斉リードです。いやー会場のこの掛け声いいっすね。そうですね。現役中にエイエイときちんとコールなんか合わせてくれて、はい、すごいアメリカでサードやってる感じしますね。まあ、サイドトーナメントで、サードストライク入った時に、2オンで一斉はジャスティンと優勝経験があるけど。おお、なるほど。ただおそらくメインストリームとしては、サードストライク2007年か8歳ぐらいが最後ですね。多分オリキシュニーが優勝してその後はサルのタイトルになって、はいはい、優勝だと思います。なのでもう15年ぶりぐらいに復活する形なんですかね。まあ、サードプレイヤーとしてはかなり嬉しい状況ですよね。大さん、ちなみにその、はい、サードストライクがこの15年ぶりぐらいですかね、はい、復活した何か要因というのはあるんですか。そうですね、まあ本当に今年記念すべきタイミングだったというのが非常に大きくてですね、はい、ゲーム自体が1999年稼働なので25周年、そして、まあ、いわゆるレッツゴージャスティンと言われているモーメント37、捕獲戦のブロッキングが行われてからの20年と非常にメモリアルイヤーになっているというところが大きいですね。実際エボジャパンでもね非常に多くのプレイヤー参加してくれましたし、なんせ今年こっち1100人ですからね参加者も。すごい人数ですよ。過去最高を余裕で更新した世界最大大会になりました。さあそれでは試合の方戻って見ていきましょう。段階絶賞決めた一斉一本取られている状態なの、あ、一本取っている状態なのでこのまま畳みかけていきたい。さあチリシーは前のから中足攻撃戦、まあ、ブロッキングという、まあ、対戦システムがありまして、はい、敵の攻撃を、まあ、パリブロッキングで受けて最大反撃を入れることができるということなんですけども、まあ、このゲームの一つ代名詞である代名詞ですね、はい、攻防が非常に入れ替わりやすい。うまい。開幕一斉が現時発動したところに対してバックジャンプダイパン砲翼戦キャンセルということでチリシーがかなりうまい形でこの2試合目最終ラウンドを進めております。ブロッキング、まあ、この現役内容中のブロッキングも非常に難しいんですけれども、いやでもさばきますね。カナダ最強のチュンリーチリシーがここはうまくしのいでおります。1-1
まあ、いい勝負になりますね、やっぱりこのトーナメントシックス。いや、あの雷撃のさばきがこういうなんかステージみたいな特殊環境でも、あの高めの雷撃ともしっかりブロックできそうですね。かなりいい動きできてると思いますよ。まあ、今のこの2試合の中でですね、サードストライクにおける大部分をまあこの2人が実際演じてくれたかなというのがありまして、まあ砲翼戦が出たり減塩陣が出たり、まあブロッキングが多数あったりですとか、そういったところがすぐこの2試合で見れたのは良かったんじゃないかなと思います。そうですね、ブロッキングによる攻防の入れ替わり、はい、まあ、それがあるから打撃と打撃のタッグもですね、普通のゲームとはまた違った、テイストになっているという、はい、非常に三つどもえがあのどこまで行っても奥深くなるゲームですね。またあとこの2人の背景に関してなんですが、まあ、一戦はあの今アメリカ最終ということ で、 そうです、ね、あのもちろんチェリシーはカナダで、はい、まあ、近い状態ではあると思うんですけど、はいはいはい、あの対戦経験ほとんどないということで、ああなるほど、まあ、意外かもしれない。そう、意外なんですよね。あの、まあ、距離も近いので対戦経験あるのかなというところはあったんですけども、ほとんど対戦経験がない。なるほど、チリシー自体はそれこそエボジャパンだったりフランスの大型大会だったり非常に世界中どこでもゲームしに行く、はい、そうですよね、あのプレイヤーなので、そう、まあ、出会わなかったのかやっぱり、はい、さあそしてこの第3試合はチリシーリードで一斉取り返していくような追っていくような形です。カナダのチリシーが1ラウンド先制。ここは中鉄山、弱鉄山、そして原始発動投げて、まあ、チリシーは このラウンドどうするか、砲翼戦が発動機会があれば放出していくのか、それともゲージを貯めて第3ラウンドに持ち越すプランなのかというところですが、ゲージは持ち越して第3ラウンドにかけるプランになりました。ブレには使わなかったですね、はい。まあ、こうなるとですね、ユンとヤンの、まあ、キャラのですね、体力が、あの柔らかさがやっぱりあるので、そうですね、ちょっとユンとヤンはですね、体力の減りが若干多い方なので、かなりこのゲームキャラによって体力差は出ます、ね、はい。なので、砲翼戦が一回当たった後にさらに砲翼戦を食らっちまうと、はい、ほぼ終わり、リーサーになるという、サードの闇と言われる、はい、非常に強力な連携ですね、これは。まあ、これかなりいい形ですね。大砲翼さんが入って、最後はハケ、さあなんと太平さん、このジョイオプラスでいったけど、ここはチリシーリーチですか。これで一斉に対して、はい、チリシーがプレッシャーをかけていきましたね。第1位さあ3本選手ですので、チリシーがリーチです。まあ、やっぱりこのチリシー前評判高いんですけれども、高いというかもう前評判っていうじゃなくて、もう単純に実力者の枠になりましたよね。そうですよね、本当に、はい、実際実績はもう正直申し分なし、海外勢の中で申し分なしの扱いになったので、伊達じゃないカナダ最強チームです。あとはもう何でしょう、成績を積むだけ、エボでこういうでかい大会で優勝するだけみたいな状況ですよね、本当に。さあ一斉、開幕の減塩陣は機能させて半分以上体力を植えている状態、そして2回目の原神は早めに発動、まあ、この2回目の原神非常に早めに溜まりました ね、 ですね。この辺りの回転率の良さが一斉のユンの特徴です。しゃがみ中パン2勝を対空して前方転身からしゃがみ中パン2勝、やっぱり原因をね、どんだけスムーズに試合の中で何回出せるか、そうですね、プレイヤーの技量が問われますよね。まあ、2ラウンド目も先ほどの前方転身からの頑張りがあって早めに原陣発動することができました。そうです。だがしかしコパンでしのいでいる、まあ、やっぱりチュンリーのですね、しゃがみコパン3フレームで非常に速いので、はい、ああいった原陣の固めに対しても、まあ、割るの難しいんですけれども、割ることができればかなり時間稼ぎもできると。そうですね、他のキャラはね、抗えないパターンが非常に多いので、最速4フレだったりしますから、この4フレなのか3フレなのかというところが、ほとんどのキャラが4フレなので、でさあ、準備、これはかなり痛そうだ。ブロッキングからしゃがみ中パン絶唱でゲージも回収している。読んでましたね。ゲージは溜まりましたが、どうなる？下がってゲージ発動。前方転身掴んで、まだ残るか？残りますね、これは。おー、最後はジャンプダイパン。すごいとこ当たりましたね。はい、2対2で対状態です。開幕からフルセットいきます ね、 すね。
まあ、でも非常にレベルの高いこの2人の勝負、まあ、やっぱり通常の日本で行う大会の兄弟でやる感覚とは少し変わるかなとは思うんですけれども、逆に2人とも、ね、兄弟じゃなくてもちょっとそうですね、そういう状況に ある程度体制がある2人かもしれない。そうですね、慣れている2人です、はいはい。まあ、一世とは昨日ですね、ちょっと会って、はい、対戦を見たりしてるんですけど、まあ、筐体で行うサードのプレーとほぼ変わりないような気がしますね。そうですね、クオリティ自体は全然落ちてないですよね、はい。でチリシーは逆に筐体でやっても変わらないですよね。まあ、まあそうですね、もともと多分ね家庭用ベースなのかな、まあ、ウルフォーとかアスト5とかでも結果残してるプレイヤーなので、チリシー自体はいわゆる家庭用のコントローラーには何だろう、根がないと思いますけど。さあこの第1試合目、一世対チリシーウィナーズラウンドになっておりますが、2対2の、タイとなっておりまして、一世がまずはファーストラウンドゲットでリーチをかけます。かけましたね。うわー、さあこの開幕中テストに行こうとしたところ、中野小翼戦ヒットでこの3フレのコパンで投げを割っていたんですが、まあ、このゲームちょっと投げ目的というものがありまして、はいはい、まあ、一応6フレーム、起き上がりは6フレーム投げ目的があります。で7フレーム目、投げ目的が切れるという、はい、まあ、起き上がり投げを重ねようとするとですね、要するに7フレーム目に重ねないといけないんで、そうですね、5フレームじゃ、5フレームガードからのジャンプ、そうですね、最初の方はガードしておいて、はい、投げ目的があるうちはガードして切れたらジャンプするという、まあ、ファジー的なガードジャンプというテクニックがあります。はい、起き上がりに、ね、そういったものを見られる機会が非常に多いんですけれども、そうですね、結構ね遅らせの打撃をしているケースとかを見られると思うので、そういうのが混ざってくるとより、次の何でしょう、サードの読み合い深いところに行くかもしれません。これは確定してますね。リーサル確定ということで、一斉がまずはウィナーズ、お見事、ウィナーズセミですね、ウィナーズファイナル、そうですね、1勝したので次ウィナーズファイナルに進出しました。いや開幕からバチバチでしたね、はい、すげえホッとしてますね、一世さん。お、まあ、でもチリシーもね本当に素晴らしいプレーでしたね。いやー対応がっつりしてきますね、はい、やっぱりなんでしょうね、チュンリーに対してユンはねやっぱり来撃中のさばきが一つ大きなポイントになるんですが、一世選手のさまざまな来撃を非常に細かくケアして、はい、かなり厳しいものは通さなかった認識ですね。そうですね、正直、まあ下がってからの、安定距離から発動して触りに行くみたいなムーブをしないと、はい、攻めっていけなかった感じですね。まあ、かなりうまく立ち回っていたかなと思います、はい、そういうのも含めて非常にレベルの高い試合だったと思います。さあ勝利したのが、一世選手なので、一世選手はウィナーズファイナル進出で、敗北のチリシ選手はこれ A が下だからリゾルブでやるのか。おー、なるほど。さあルーザーズ落ちたのでアメリカの21歳リゾルブ選手との対戦と、ルーザーズ一気になります。さあ次はウィナーズの2試合目になるので、早オバーサスエモビですか、はい、まあ、今2人着席しておりますけれども、はい、してますね、まあ、これ日本勢の対決となりますが、はい、まあ両キャラのトップオブトップと言っていいと思います。MV の方はもうね、スト5、ストロークなど、スト6などでも、流し慣れてるプレイヤーだと思いますが、多分最初に名前が、知られたのはサードになるのかな。MV ですかね。そうじゃないですかね。になるのかな。はい、で、まあサードストライクにはですね、キングギドラというリキマル抜き MV という。3本の、非常に、強いプレイヤーがいた時代がありまして、その3人を総称して、まあ、ギドラと呼ぶんですが、まあ、そのうちの1人、もう性格無比なプレーで数々の実績を積んできました。MOV に関しては、はい、さあこれ日本で行われている大会での優勝経験というのは、はい、まあ、数々の大会で、まあ、優勝しているんですけれども、はいはいはい、エボリューションに関しては優勝はまだないということで、実はなるほど、はい、メインタイトル、サブタイトルでも両方とも多分出場機会があまりなかったというところもあるんですけど、ね、あ、なるほどね、まあ、タイミングがちょっとずれてたの、ね、そうですね、プレーしているタイミングは、あ、いや、プレーしているタイミングがずれてはいないんですけれども、はい、やっぱりなかなかこの渡米するチャンスというかですね、そういったところもあまり機会がなくて、なるほど。さあ対して、相手側は、まあ、ヒューゴの
全1プレイヤーと言っていいでしょう、はい、早尾です。 PGW 早尾選手、さあもう稼働初期からねずっとヒューゴ一筋、そうですね、とにかく2回転、まあ、ギガスブリーカーという2回転で、相手を捕まえる駒投げがあるんですが、もうこれを使わせたら天下一品、まあ、このゲームねブロッキングというものがあるので、相手の技に対してブロッキングからの2回転、非常に鮮やかに決めます。予選でもめちゃくちゃ決めて、で本人がすごい明るい性格なので、はい、決めた瞬間にいろんなポーズを取ったりと、あのプレイだけでもなく、あのゲーム外も楽しませてくれるプレイヤーなので、そういうところもちょっと見ていきたいですね。あの試合前にですね、はいはい、早尾はこういったあの対戦するプレイヤーと一緒に写真を撮って、はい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 、あのツイポ、あのー、X にポストをするんですけれども、はいはい、MOV と早尾が、はい、こう写真を撮ってっていうのはなんか感慨深いものがありますよね。あ、こんな感じですね、はい、さあ非常に明るい2人です、はい、なんなら入場一番早尾が凝ってましたから、ね、あ、そうですね、もともとダンサーだったというところもあり、あの非常にあの細やかな動きをしてくれます、はい、さあ先にラグチェックかな、ラグチェックするでしょうね、おそらくあの先ほどの一世チリシーも行っていたの で、まあ、毎回毎回ラグチェックして、 MV が理由なので、さあ早尾は椅子置きですね、本人自分が膝立て、片膝を立てて座って、はい、アケコンは椅子に置くスタイル、うん、まあ、結構あのエボならではなんですけれども、はいはい、この正座してるアケコの使い方は結構人によるので、あ、よりますね実際ね、あのこれはまあサードに限ったことではないですが、あのいわゆる普通のプールとかでもあぐらかいてやるプレイヤーもいたり、はい、まあ、ちょっとね遠くから立ってやってるプレイヤーもいたりして、でもあのデバイスとスタイルによって様々ですね。こういうのやらしたら天下一品ですね。会場も沸いてます。カメラの位置しっかりケアしてる。さあこういうのに MOV 飲まれる男ではないと思いますが、早尾が生き生きしているように見えますね。さあ MOV、 さあ来たエレナーですね。 MOV2 キャラ目を用意してるんです。出てきたのは早尾 VS MOV、 そしてエレナのヒーリング。予選段階で一度実は、はい、配信台で出してましたね、映ってました、はい、MOV というか、まあ、そもそもカードとしてヒューゴ VS このヒーリングエレナ、非常に厳しいことで知られています。でも早尾が今、はい、リードしてるんですよね。してるんですがね、このカードに至ってはリードがあんまり意味なくなる可能性もあるんですが、さあどうなるか見ていきましょう、はい、さあワンピガーはヒューゴがギガスブリーカー、もうお互いマックスですね。さあエレナはヒーリング、これは残らない。さあ今ラウンドアーチというですね、台形を振ることであの本人も空中浮きになるという、あの駒投げに対応した技を伏せたんですが、ブロッキングから駒投げ、早尾が上を行きました。さあラウンド2、序盤はじりじりしてるがお互いゲージがマックスになっているので、いつ攻めるか、逆にエレナはヒーリング、これ体力回復する、スーパーアースなので体力が減らないと使えないんです、なもところもあり、お互いのその SA を使うポイントが結構限られています。投げてここはまだ使わない、あの体力がだいぶリードしている状態で試合が進んでいるようであれば、やっぱり次のラウンドに温存という選択肢も考えられるので、全然ありますね、使わないのは全然ありです。こうなるとどうなるか、そうですね、ヒーリング、これは途中であの挙動キャンセルもできるので確定回復分が、おまい、なんかお互いやりたい放題してますね、これブロッキングが冴える冴える、うわマジ今逃げ読みか、うわーまとわりついてくる。今のやっぱりこの完成の一部っていうのはですね、はい、体力的にギガスブリーカーの圏内に入ってしまうと、そうですね、もう観客が分かってますね、はい、いつギガスがムーンが駒投げしてくれるのかとみんな期待しています。対して MOV はこれでヒーリングが再びゲージが溜まって、これは EX ラリアットは確定判定、かなりダメージ取れてますね、はい、今のさあこれはライの入らなかったが画面端に投げて、さあ当然エレナは回復できますがヒューは当然ながら回復できないので、食らいすぎると非常につらいです。単純にあとこの2カード機動力の差がありますので
ヒューボが追いかけるのが非常に大変だったりしますね。さあスライディングからのヒーリング、ヒーリング確定条件は投げか昇竜拳スクラッチホイールかこのスライディング、はい、この3パターンです。どれ食らってもヒーリングがかくってしまうというですね、そういうところもなかなかのパワー差が出てきます。スライディング難しいところですよね。今のところそのこのエレナがうまくいっているかどうかを判断するというのが、はいはいはい、すごく難しいと思います。あ、これは遠かったのか、まだ浮いていたのか、次の2本目にまたエレナにするのかっていうところですよね。あ、いや多分勝ってる側は変えられないんじゃないかな。なのでエレナが敗れたときに、はい、再度エレナを出すのか、それともチュンリーに移行するのか、いやー今分かりやすく出ましたね。今のはラウンドステップの方かな、後ろに下がる方でしたが、エレナはこの技が代名詞だったりします。ボタンを押した瞬間に、空中状態になりまして、足元で、相手の下段を透かすし、本体自体が空中、状態になるので投げが入りませんと。対処が非常に難しい技です。ワブロラリアット、なるほど。さあ2本目ですが、まあ実際早尾に関してはもう出てきたこのエムオブエレナをまず倒すしかないという状況で、カード的には非常にきつい組み合わせをどう立ち向かっていくか。スライディング、うわー、これもヒーリング確定か。今のいい形で帰ってきましたね。そうですね、いわゆる逃げティア的にバックジャンプ大攻撃を当ててからのヒーリング、とにかく距離が空いていればヒューゴ側には確定反撃を入れられないので、非常に有効な回復手段、逃げ手段になります。さあしかし体力はそこまで、ね、まあ、ちょっと差ついてきたか。なかなかギガスが有効に使えてないですね。スクラッチ今前ステ見てましたかね。前ステ見てたっぽいですよね今、はい、壊しスクラッチホイール確定させた感じありました。さあお互い2マックスの状況、あ1マックスか、お互いゲージマックスの状況が非常に多く見られますが、パームミートは飛んでる。今のは移動投げでしたが、しっかりモブに飛んでますね。うわ通してくれない、画面端に押し込んでいるんですが崩しきれない。でもこれは痛い。試合目であのミートスカッシュは決まってたんで、はいはいはい、火曜は2回目3回目あたりもそうですね、まあ、まだ試しますよね。あー、ここで回復、もうでも早尾は前に出るしかない。あー厳しい、なんだめぐりっぽく見えたか、立ちだけか、はい、いやー徹底している MOV エレナ。普段ですね、まあ、MOV 自体もいろんなキャラ使うと思いますが、はい、やっぱりチュンリーが代名詞だったりするじゃないですか、はい、まあ、やっぱり早尾を強敵と認めて、はい、最も効果的なキャラを、まあ、仕込んでこういう場で出すという、まあ、あとはやっぱり、はい、そのエレナを先に置いておかないと、はい、そのキャラが負けた時にしかその変更ができないん そうです、ね、試すとしたらチュンリーで負けた後よりも、はい、エレナを先に出して負けた後にチュンリーにするかどうか考えるっていう方が、まあ、合理的だという判断なんですね。まあ、初手そうでしょうね、確かに。さあ0-2、MOV がこれでリーチとなっています。さあ先ほどと同じ展開にはなっているんですが、 MOV のその立ち回りがですね、非常にヒューゴに対して有効、本当にダメージは通ってはいるんですが、ちょこちょこ牽制で通ったダメージはヒーリングで回復されてしまうという、そんなことをしている間にヒューゴ側の体力がなくなる、なくなるというこの展開ですね。実はエボジャパン2024に関して、はい、MOV 早尾というカードがありまして、はい、MOV を倒してるんですよね早尾。なるほど、その時いるんだったのか。その時はチュンリーなんです。あ、チュンリーだった、なるほど。まあ、そういった早尾対策での意味合いももしかしたらあるのかもしれないですよ、ね、じゃあ逆にその時から準備をしていたという4ヶ月前ですか。さあ、エボジャパンから MOV 準備を欠かしていなかったのかというこの状況。中足へ、そうです、この状況です。やっぱり押し込むんですが崩しきれない、食らっちゃいけないものを MV 側が分かっている。おお、これはすごい。ただ残り時間が短くなってきて、あー上りボディもケアして、壊し、これで MV リーチ。1試合目は、はい、ちょっ
と勝ち方が、あの2試合目よりも危なかったなっていう感じがあったので、どうするんだろうなっていう気がしたんですけれども、はい、良くなってますよね、なってますね、その画面が掌握されてるのに、あの全く崩れる感じがしないっていう、で気づいたら、なんか吹き飛ばす技を当ててヒーリングで元に戻っているという、しっかり戦略が練られています。厳しい、ヒューゴ触れるのか、これは確定したか、中段通して、さあどうしても前が開く、いやー、そして無情のヒーリング、これは厳しい、台足まだ諦めてはいないが、前足で止めて、あー、リーチの長い飛び台攻撃、 MOV 対策バッチリでした。本人おたけび上げましたね。勝ったのは MOV エリナ。あの今年に関しては、はい、このかなり久しぶりのメインタイトル、サードストライクメインタイトルだということで、はいはいはい、MOV かなり本当にその優勝したいっていう気持ちがあるみたいで、正直 MOV っていうプレイヤーが、はい、あのエレナをサブキャラで出すっていうこと自体が、はい、あの非常に珍しいと思いますし、そうですね、逆にそうしてでも勝ちたい、そうですね、あの要するにそうでなきゃ勝てない相手があるし、はい、そうしても でも勝ちたいという非常になんか気合の表れみたいに見えるので、そうですね、まあ、あの本人とも話していても、はい、やっぱりこの相当準備して臨んできているというのは、なるほど、まあ、言っていたので、まあ、その準備の一つが、はい、早尾に対してのエレナバッチリ出ましたね、なのかもしれないですよね。ちょっと早尾何もさせてもらえなかったですかね、難しいところですけどね、まあ、でもこれからね、まだ試合ありますので、はいはい、まあ、早尾の見せ場はこれから皆さんが期待しているようなものが見れるかもしれませんですね。早尾がルーザーズに、ということで、ウィナーズファイナルが、はい、伊勢と MOV ですね、伊勢 VS MOV、はい、でルーザーズに関しては今の B が早尾が行くから、早尾対フランキーです、フランキーか、はい、で、伊勢 VS リゾルブとがルーザーズクォーターファイナルになりますね。なのでこの後どうするんですかね、ウィナーズファイナルを先にやるのか、ルーザーズ進めていくのか、順番的には多分ルーザーズになるのかな、なりますかね、ちょっと確認していこうと思います。こちらもですね、選手の入場が目視で判断なので、はいはい、微妙に遠いんだよ、そうなんですよ、距離がちょっとチリシーがいるのでルーザーズですね、ルーザーズ行きますね。ってことはリゾルブがチリシー VS リゾルブか、はい、登場ですね、なんと、はい、21歳と、いやびっくりしました、はい、エボの本家の方の、はい、アメリカ側の実況をしている、はい、デュララスという、アメリカ の, そのコミュニティリーダーというか、はい、アレックス会がいるんで、はい、ちょっと話聞いてみたんですけど、彼はもう、ここ 2,3 年、はい、で、プレイし始めて現在が21歳、はい、で元々、テキサス、カリフォルニアか、カリフォルニアの、はい、そんなにサードが盛り上がってない地域でプレイしていたんだけど、その子のそのプレイの、真摯なプレイと、はい、その何ていうの、盛り上げが功を奏してですね、はい、そのエリアが流行ってなかったエリアがちゃんと流行りだしたと、はい、すごいですね。その、リゾルブが中心になって一つコミュニティができたというきちんとした結果があるらしく、はい、でかつ21ですから、でデュララスは、はっきりこう言ってました、北米のもうサードの未来だと、はい、ファイトフォーザフューチャーだと、未来のためにこのエボジャパン、エボジャパンじゃないや、エボ2024で戦ってほしいとはっきり言ってましてですね、僕ちょっとね不勉強で恐縮なんですがあんまり存じ上げてなくてですね、はい、予選の方から見てきたんですけど、はい、まあ強い、まあ大谷さん同じキャラですからね、はい、はい、使用キャラ一緒っていうちょっと思い入れもあったりはするんですが、はい、まあ、とりあえず上がってきたのがですね、負けたのが白黒だっけ、いや違う、白黒に勝っているので、リゾルブは、あ、早尾だ、早尾に、そうだ、はい、早尾に1対2に負けた後に、その後早尾の後、そうだ、白黒に3対1で勝ってるんですね、白黒に3引けるユリアンはそういないです、日本での優勝候補で白黒チュンリーというプレイヤーがですね、はい、日本から参戦していたんですけれども、ですですです、その優勝候補を倒す活躍を見せていると、日本のトップオブトップの一人のチュンリーを3対1ですから、はい、これはねちょっと正直個人的には事件でした。はい、さあそんなリゾルブの試合が見られるんでしょうか。あ、休憩ですね、はい、
なるほどね。これはい、で僕らルーザーズクォーターファイナルですね、はい、さあ先ほど見た通り、着席しているのがチリシーとリドルブになると思います。カナダ対アメリカの対決ですね、はい、さあ先ほど説明でちょっとリドルブの説明ばっかりしちゃったのであれですが、はい、さあもうチリシーはね1回試合したので改めてという形ですが、まあ、カナダの、強豪チェンリー使いエボジャパンで、エボジャパンでのね海外勢、海外から来たプレイヤーでの最高成績、はい、13位かを、記録してます。で本日も負けたのが今の、まあ、1個前の一世のみということ で、 そうですね、そもそも、誰相手に勝ってきたかという話で、はい、その白黒ラオという日本のね、中立界 の、 あの上位層をしっかり破って上がってきてるすごいですよね。やっぱりすごいですよね。日本のトップチュンリーを同キャラで倒しているというのは、はいはい、まあ、強さの証明でもあると思いますし、実際そうですね、チュンリー同キャラっていうのは多分同格の相手がいないとなかなかうまくならないと思うんですよね、練習相手に、まあ、あとはやはりその大会の中で、はいはい、自分のその強さを確認できたんじゃないかなと思います。あ、なるほど、そういうのめっちゃ大事ですから、ね、はい、そのサードってレベル読みみたいな言い方をしますが、相手に対してね、相手の実力を正確に測ってどう対応するかというのが非常に重要になります。さあ試合始まったので見ていきましょう、チリシー VS リゾルブ、チュンリー VS ユリアンとなりました。タイさん、ちなみにご自身で使われていると思うんですが、はいはい、あのユリアンどういうキャラですか？ユリアンはですね、まあ、結構頭体が大きくて、ちょっとね小回りが効きにくいキャラなんですが、その分ですね、今右下の SA さんエイズリフレクターというこのスーパーツを使った、各種なんでしょうね、コンボですとか、まあ、ガード困難連携がありまして、そういうところで大会で非常に大爆発できるキャラですね。皆さんご期待ください。リドルブのコンボ始まるとすごいですよ。さあしかしそういったところ見てみたいですね。見てみたいところですが、これチリシーが非常にユリアン戦を分かってますね。このカードね、まあやっぱりチュンリーの方が優勢という声も多いんですが、ユリアンも全然戦えるカードだと思ってますなんですが、お互いに当然連動のところでキャラ対策重要になってくるんですが、非常にチリシーがユリアンの嫌なことをずっとやってます。さあ距離が空いてタックルインです。これですね、エイリス・リフ、まあこれはさあエイリス・リフさん2枚目あって崩れて、そうです、あそこで強制的に2択をかけて、その後にコンボが入る、そして気づいたら3枚目崩れない。チリシー見ているが、コパンホー、ここは暴れてきた。うおー、今のコパンホー欲は、はい、1手目でやるかね。時のチュンリーを思い出しましたね昔の僕、あまりコパンホー欲の本当のぶっ放しを大会で見たっていう経験はあんまりないんですよ。もうあれ完全なぶっ放しなんで。ぶっ放しですね。さっきのね投げ無敵の話がありましたが、しゃがみコパンは3フレで出るので、投げ無敵中に打てる、でコパンからそのまま放浴戦という、まあ、ぶっ放し技に類するもんですが、思い切りよく打ってきたな。あれはもう勝利への執念ですよね。ですし、あれやられるともうきっちり埋めないと雑なことできなくなりますね、ユリアンが。さあ先手そういうのを打てたのもでかいです。これは確定ですかね、チワシ放浴戦。さあこのユリアン、ため技でタックルが出るんですが、非常に横をして強力なんですが、ガードされると確定反撃結構でかいのもらっちゃいます。さあエリスを張って、先ほどと同じ、ここは中段を通してからタックル、スフィア、タックル、チョップ、会場からの声が非常に大きい。張り方がめちゃくちゃうまいですよね。分かったけど、その上を行ったのがチリシー。あの大チュンリーの台形、浮いてますので当然投げ無敵です。今読み切ったムーブがありましたね。さあここでラウンド2ですが、ちょっとだけじりじりしている。ユリアンはもうちょっとゲージを止めたいところ、チュンリーはもうじきにマックスなので、さあこれは画面足の押し込むと揺れの時間が始まります。テレビ通してタックル、スフィア、タックル、チョップで、そうなんです、この最後のね追加コンボでとにかくゲージ開始力が高いです。気づいたらもう1枚目が溜まっていると、いわゆる2マックスからきっちりコンボ入れると3枚目、場合によっちゃ1試合4枚なんてのも貼れるのがこのユリアンというキャラ。さあグラップ、チュンリーが押しているところだが、グラップしっかりケアしている。しかしユリアンが大
脱出できないようにチリシが絶妙な位置で立ち回っている。タックルイリス相模足に押し込む、池田が通る、タックル、スピア、タックル、取り返した。でも本当にあの今の試合、このラウンドなんですけれども、はい、あの張る機会を我慢して我慢してやっと作って張ったので、はい、あのチリシガとしてもあれだけ我慢されてあの発動ではプレッシャーかなりかかったと思いますですし、張った後ネタク全部通した、ほぼ全部通してるんで、はい、そうね、通し方もね非常にリゾルブ練ってますよ、これは。さあファイナルラウンドですが、ユリアンがかなり体力減らしている。さあ砲翼はリーサルにはまだなってないか、あそろそろ怪しい、技によりますね。これはヘッドが通って、これは惜しい、無理にいかない。今のはガード、こんな連携一歩手前でしたが、危ねえ今の小判。着地を投げて、さあどうする、赤取って、これがレッドブロッキング、ユリアンのお時間始まる。とっとっと、チルダン通らなかったか、 EX スピーバー赤風呂ですか。さあ通常のブロッキングではなくですね、ガード硬直中に、ブロッキングを成立させる、まあガードブロッキング通常赤風呂というんですが、これああこれは確定、タックルには確定の砲翼線叩き込んできました。まあ、キャラによりますよね、赤風呂になるか青風呂になるかというところにのもありますが、はい、そうですね、赤風呂、そのレッドブロッキングから非常に高火力のコンボを狙おうとしてたんですが、途中でね2択になってた部分でチリシがしのぎました。さあ 2-0、 チリシが1になりました。まあ、でもやっぱり 先ほどの方、まあ、今2試合チリシー取っている状態なんですけども、はいはい、ユリアン側がゲージをたまった後ですよね、そのなかなかエイジセフィー出てたって発動チャンスがチュンリーに対して明確にこう発動するっていうところに関しては難、状況を作るのが難しいの でちゃんと有利な張り方というのがあるので、はい、雑に張っても効果的じゃないので、その辺が難しくさせているのがチリシーの立ち回りですね。でそれをしっかりですね我慢して張れているんですけれども、それを上回っているチリシーの、はい、まあ、プレーというのも素晴らしいなというところが感じるところではあります。さあそしてチリシー、これはですねリーチかかって画面足に押し込む、ユリアン脱出できるか、行きたい、行けない、そしてチュンリーが前に迫る、中段をしっかりガードして、うーん徹底している、押し込んで動けなくなったら投げると、そしてユリアンが前に出てきたら無理に行かずに下がる、このリスク管理、こうしている間にチュンリーは砲翼線がたまり確定反撃などに叩き込めるという寸法。ここは大足の出かかりを中足砲翼叩き込んでいった、完勝と言っていいでしょう。さあチリシー勝利です、3-0。これはユリアン戦知ってるとかいうそういう話じゃないですね、単純に強いですね。あのやっぱり、はい、無理やり取りに行った5番砲翼聞きましたよね。聞いた、あの一発目であれは聞いたと思います、はい、あのなんでしょう、心のどっかでひよっちゃう部分、ああいうの出ますからね、こういうのもやってくれんだよっていう引き出しを、はい、あのあれを見せられてしまうと、やっぱさっき太平さんも言ってましたけれども、あの大攻撃をしっかり重ねないといけない、特に大パンなんかは、ね、はい、あのブロッキングをされやすいですし、そうですね、一つ読み合い、かなり技をごめんなさい埋めなきゃいけないプレッシャーというのを相手にかけた前提で試合を進められたというのも一つ、まあ、勝因ではあったのかなと思います、はい、大きかったと思います。リゾルブ側もね、はい、あのレッドブロッキングからの豪華なコンボなど見せ場も作ってくれたんですが、ちょっとチリシーがどっしりしてたかな、いろんな戦略面でもなんかプレイでも、今回のこのタイミングではリゾルブを上回ってたのかなって感じですね、はい、続いてですか、はい、次の試合が、先ほど早尾 MOV の、ウィナーズラウンド、はい、こちらの勝者が MOV、 そして早尾がルーザーズラウンドに、行ったということで、ルーザーズのクォーターファイナルとなりますが、早尾対フランキーということはヒューゴ対ケンになるのかな、はい、さあこれはリプレイですね。さあこのテリブル、さあこの画面端の高火力コンボ非常にユリアンの魅力なんですが、こういうところですね、
池田も通す。そう、押し込んだら必ずねダメージ取っていたんですよ。ただそれを上回る立ち回りでねしっかりチーシーがダメージ、これです ね、 ですね赤ブロック。さあここからタックル、タックル、タックルといいヘリしてたんですが、おたいさん、このリプレイの間に、まあはい、おそらくラグチェックやると思うんで、はいはいはい、フランキーの件、はい、あのアメリカ、まあ、最強クラスの件なんですけれども、はい、まあ実は富永を倒して上がってきていると。これの男がですね、そうなんですよ、やっぱり上がり方というのも重要ですが、トップ24あたりではやっぱり日本人立ちはだかりますので、はい、数々のプレイヤー倒してるんですよね。フランキーは MOV に敗北した後に、はい、実はですね、その MOV との敗北っていうお話だったんですけども、いやこれがすごかったんですよ、ね、ゼロドットマクリ2回ですからね、 MOV これ 0-2 とはいえ非常に僅差の2人だったという、はい、でかつね、わー盛り上げてるお祭り男の真骨頂です。その MOV 戦の後に、はい、迎えた大一番が富永戦だったと。なるほど。であとはですね、まあ、アメリカの強豪の、まあ、シャーウィンだとか、それこそニャバンも、ニャバン 3-0 で勝ってました、はいはい、さあそんなフランキー対するは先ほど盛り上げまくっていた早尾ですが、ヒューゴー剣という形になりましたが、実はですねこの早尾のヒューゴー、まあ、剣とはかなりやり慣れておりまして、剣戦でのプレーかなり見せるプレーも用意しているはずです。そういったところを見ていきたいんですが、まずはフランキーがゲージを貯める疾風陣雷脚という、剣を衛星になっておりますが、まあ、サードといえばユン・ケン・チュン・リーと三強という呼び方をされることが多いんですけれども、まあ、この陣雷疾風陣雷脚に関しては疾風陣雷脚を入れた後にですね、その状況が非常にいいので次の置き攻めまで強いセットプレーに行けるということで、そういったところも注目の一つです。今使う使わないで全然あのキャラの強さ変わりますからね、はい、今早尾がギガスベリーカーのゲージが溜まったんですが、このギガスベリーカーのゲージを、まあ、どうやって使うのかというところが早尾の腕の見せ所です。そしてその早尾のギガスベリーカーの使い方がですね、非常に美しいものがあるということで、今のガード素晴らしかったですね、竜巻の中盤。さあ早尾はわーすごい当たり方した。一般的にはこのカードですね、剣有利と言われるカードですが、前ダッシュからギガスベリーカー、これが当たっている。ここの隙間ってやつですか。だがしかしラウンドはまだ1ラウンド取れていない状態ですので、どうにかしてこのラウンドは取らなければいけない。機動力に下がるということでフランキー側は非常にゆっくり戦っております。そしてそのゆっくり戦う中で、まあ、このサードストライクにおいては技をガードすることでゲージを貯めることができるということで、疾風陣雷脚のゲージも溜まっているということです。これお互いの硬さ的に結構時間かかりそうな組み合わせになりそうですね。そうですね、まあ、時間もかかるでしょうし、はい、あの立ち回り的にもあのフランキーが、まあ、若干引き気味で戦っているというのもありますので、そうですね。で、EX 竜巻、空中竜巻が、まあ、逃げ、攻め両方とも機能するカードなので、はい、まあ、そういったところにゲージを割いて今フランキーは立ち回っている状態なんですけれども、まあ、早尾がそういったところに対しての対処も同意していくのか、これですね、なるほど、これに対してやることは結構ないんですよね。ユーゴ側は非常に対処難しいですし、まあ、剣側も無理に地上戦やらないようにしてるのかな。なので早尾としては相手が空中に飛んだ時にワンブローから何々とかっていう連携をおそらく見せるんじゃないかなとは思うんですけれども、そういったところに注目したい早尾のプレー。フランキーがとにかく前捨てしないです、ね、そうですね、前にあまり行かない、はい、ゲージの吐き方としては非常に慎重なのか、まあ、早尾相手に無理をしないのか、 SA かもしくは EX タスの人になっております。あー、ギリギリしてる。画面端に追い詰めて、これが早尾の腕の見せ所その2と言っても過言ではないでしょう。画面端に追い詰めた9号に対して、まあ、やはり剣がかなりプレッシャーがかかるので、画面端に追い詰められたくない、 EX タス巻きで逃げる、こういったところが、まあ剣側としてはこれが狙いです。狙いですね。ただギガス圏内に入っているかなと思いますので、このワンブロです。なんだ今の EX 竜巻に対しての対処、そしてワンブロからのギガスブリーカー、これが早尾の回答。まずは1本目、あの技2回転ですからね。まさかまさかの逆転劇で早尾がまずは1試合先制です。
まあ、おそらく見ている方も、まあ、フランキーの方がかなり優勢なんじゃないかという、見方をされるんじゃないかなと思いますが、これが早尾の本当にスペクタクルなリガスバックリブリーカーの使い方、まあ、世界でねこんなポンポン出せるのはこの男だけですからね。さあ先ほどとプレーは大きく変えません。フランキー側は、まあ、今の難しいところなんですけれども、やはり、EX 竜巻の使い方ですとか、SA の使い方ですとか、そういったところがですね、うまくいっていないわけではないので、試合の内容は悪くないので、自分のプレーを大きく変える必要はないという判断ですね。ピンポイント通されただけっていう認識ですかね、はいはいはい、方針は間違ってないと。この1ラウンド目先ほど取ったので、やはり、まあ、フランキーとしては1ラウンド先制して落ち着いて立ち回る時間が欲しい。ただこの体力を早尾がしっかりとリーサル叩き込んで、ドンピシャさんヒット。この2試合目は早尾がまず先制で進んでいきます。無表大舞台なりゃなるほどこの人生き生きしてきますからね。ゲージはこれで3本フルで溜まっている状態フランキー。いやでもこれ剣行きたくなさそう。くぐってライバン、これはうまいですね、はい、早尾の飛びに対してフランキーくぐって立ちライバンという回答です。まあ、ブロッキングあるせいでですね、通常のゲームとは違って、対空昇竜拳に対してブロッキングで対処されてしまうということもあり、なかなかこの対空というのが難しいんですけれども、そうですね、フランキーここはうまく見せている。バイブロパームをバイブローというところで、あれ実はですね、ブッキングをして回している状態ですとギガスバックブリーカーかくっちまうんですけれども、はい、今のはちょっと本当にあれを取られる想定はしていなかったということで、ギガスバックブリーカー回していなかった状態です。ブロッキング下がって画面端脱出です。途中から裏になったりするんですよね、あの竜巻。さあここでギガスバックブリーカーを使っていったんですが、これは間合い外です。逆にフランキーチャンスが訪れました。大攻撃でゲージを貯めて、そしてダメージも取れている。リープから陣来客、これもつながります。中段から SA がつながります。ブロッキングからの竜巻旋風脚、EX で打ってきました。そして最後はリープ、フランキー取り返します。いやー素晴らしい空中制御系のね、なんかブロッてから竜巻とかも含めて、さっきね、スーパープレイのギガスがありましたけど、やっぱりね、竜巻が有効なのは変わらないわけで、基本的な方針を曲げないで、それをちゃんと高クオリティでやっていくのが素晴らしいですね。あの状況からフランキー取り返すというのがですね、まあ、かなり見え方も含めて悪い形で負けてしまったの で、ね、まあ、かなりプレッシャーかかっていたと思うんですけども、これ1本この状況で取り返すというのは素晴らしいですね。ブレてないのがでかいですね、非常に。さあ序盤の攻防はやはり、フランキー側がこの一文字の立ち台系なんですけども、はいはい、かなり振っている理由としてはダメージも高く、そして、ゲージ解消量も非常に多いということで、まあ、その自分が受けに回った時の、EX 竜巻ですとか、陣来客のタイミングですとか、そういったところをチャンスを多くするためにゲージを回収しておきたい、まあ、そういったところで序盤は台系、この一文字でゲージを稼いでいくというのが通常かなと思います。いい技ですね。じりじりしてる。まあ、今の微妙な間合いフレームだったんですけれども、フランキー側は、まあ、安全に立ち回るためにですねガードをしていたような感じだったので、まあ、そこもかなり硬いプレースタイルですね。まあ、それに対して早尾はカメラを忘れない男楽しんでんな。1ラウンドここは早尾取れたということで、かなりいい形で迎え入り2ラウンドです。まあ、いい形で迎える2ラウンド目、まあ、当たり前じゃないかという、まあ、皆さんのご意見がありそうなんですけども、やはり、キャラがですね、その重いキャラですとか、はいはい、そのゲージをやっぱりギガスベリカのゲージを食べるのが大変なキャラなので、まあ、1ラウンド目取られやすくはどうしてもなってしまうかなと思います、はいはい。まあ、特にその相手がニュンケンチェリー3大巨頭の1キャラなので、まあ、そのキャラに対してファーストラウンド取られやすい状況だったんですけど、まあ、なんですけれども、ファーストラウンド取れたのが、まあ、その普段よりも大きい。
重いエクサス巻きで逃げていく。おー、水準ダイパン、ダイパン、はい、一覧を取り返します。まあ、ギガスベリカのゲージは、継続して持ち越しているので、ハヤオはこの第3ラウンド、最初ラウンドにギガスベリカを持っている状態でございます。そしてくぐりダイパン、前ダッシュでくぐってダイパンというところに対してはハヤオは、まあ、その対空をおそらくしてくるだろうということで、前ブロー、空中ブロッキングで対応している。そしてパーム、パームのスタッチが非常に高い。パーム、パーム当たってしまうともうこれでギガスバックベリカの圏内です。飛びがおっと、なんとなんと前ダッシュに対してギガスバックベリカ用意してあったこの早尾のスーパームで、マジで今のちょっと待って、マイシティにギガスだよね今ね。そうですね、まあ、その可能性を考えられるところに関しては早尾を全て回しているということですね、準備をしているんですよね。開脚までできちゃったよ。なのでさっきあのパームブロッキングされてそのギガスバックベリカが出なかったシーンがあったと思うんですけども、あそこが逆にその早尾にギガスバックベリカ回させなかったシーンなんですね。確かに確かに、なるほどね。通常は早尾という男に関してはギガスを回してある前提で話が進む。そうですね、それすら読み合いに混ぜてくるという状況ですが、剣の前捨てにはさすがにしびれるね。まあ、今、ジャンプ台形を最低空で、ブロッキングさせて垂直ジャンプでというところで、はい、フランキーがかわしていったんですが、今のオフス非常にいいプレーでした。さあ画面端追い詰めたヒューゴに対してプレッシャーをかけますが、なんとかここは早押しのいでいる。ヤシ EX 波動拳、さあギガスバックリーカーをあれだけ見せられてしまうとどのタイミングで入っているのかというところで、前ダッシュ1回するにしてもフランキーがかなりやりにくい。やっぱ慎重にならざるを得ないですね。バックジャンプブロッキング、ここもしっかり早尾の空中技を処理している。それでもうまく逃げますね、ちゃんと。さあプレッシャーかなりかかっているフランキーに対して、それでも前ダッシュくぐって中台波動陣台、フランキー異常を見せます。出た、ギガスバックベリーカー、今度は前ジャンプの着地に対して早尾が作っている。すげー、躍動してます、早尾。ラウンド間でも踊るようになっちまった。さあやはりこの1ラウンド取られてしまうと、なんとなく通常の1ラウンド以上の重みが感じられます。一応言っときますが、あれですからね、ギガスブリーカー、ボタンとかワンボタンで出たりしませんからね、しっかり2回転ですからね、この技。さあ1文字ダイヤシー、ゲージを貯めていく。2本、そして3本目もフランキーはたまりそうな状況です。中昇龍、最後は立ち台パン。まあ、3ラウンド目ゲージを貯めさせないためにもなるべく早く倒したいというところで、相手にあまり行動させずに倒したいというところだったんですけど、まあ、今の勝負の一手かなというと思います。まあ、もうこれで最終試合になる可能性があるので、フランキーももう勝負に行くでしょう。なんだ今、先に着地してシュート取ったのか。そうですね、うわすげえ判断力。くぐってダイパンに対してはブロッキング対応。さあここの前出しは狙われている可能性がありますが、どうする。怖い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 。パーメで投げる。フランキーまだ終わらないぞ。中大、はい、陣大ダメージ重視です。残るね。リープ、どうなるこの試合。垂直ジャンプダイパン追い詰めたが、最後は EX モンスターラリアット、まだ終わらないぞ。ダマジンダイを使っている。 EX モンスターラリアット投げかけたよ。完璧だった。今のは読んでなきゃできない。見せる男早尾、なんだ今の。これで、ルーザーズセミファイナルに進出ということになります。チリシーと、早尾対チリシーのセミファイナル、ルーザーズセミファイナル、そしてウィナーズファイナルが一斉対 MOV、こういった形になりますね。早尾コールです。全米が早尾に沸いています。まだ優勝はしてませんが、アメリカの心はがっつり掴んだ模様です。これは
会場がマジで優勝したみたいなシチュエーションですね。もう本当に湧いてますね。すごいよこれ。沸かせる男早尾です。さあジャスティンたちも今頭を抱えてましたがまあなかなかね、そうですね、僕らでもちょっとね実況追いつかないところありましたからね、はい、いやちょっとリプレイ見てえな、もう一回最後が一番やばかった多分。そうですね、はい、いやフランキーもめっちゃ強かったんですよ。めっちゃ強かったし、その本来ならねキャラ差があるカードで、ともすればね甘えて地上戦ガシガシいきそうなところをしっかりとスローペースに持ち込んで EX 竜巻とかでねじっくり戦ってたんですけど、はい、まあ、その上を早尾が行き続けたって感じですよね。本当にフランキーは全然間違ってないと思います。ただ早尾が強かってすごかった。これはいやそういう試合になったんじゃないかな今のは。まあ、エボリューションの会場を本当に沸かせてますね。これだけ、まあ、今僕と大変さんの目からはですね、はい、会場が見渡せる状態になっているんですけど、まだどよめいてますからね。本当にどよめいております。今のはね、いやまあ間違いなくあの男にしかできないプレーでしょう、はい、さあちょっとリプレイ待ちではありますが、さあ次どっちからやるんでしょうね。まあ、これもルーザーズの方からやるのかな。チリシー対早尾でやるんですね。ファイナルを最後に残すかも、ね、はい、まあ、ちょっとそのあたりは、入場の状況を見て、かけさあリプレイですね、まあ、自撮りからスタートさあ竜巻こんな当たり方するぐらい EX 竜巻対処大変なんですがゲームより本人が映る方が多くなってきましたね、リプレイがこれすごかったですよね。これラストだけブロッキングしてるんですよね。そうで小足振って、はい、その硬直中に2回転回してボタンを押すっていう。そうこれでね、そうですよ、最後コアコア陣内から前接してましたからね。これね、ここは大勝利でケアしたものの、この辺ですね、画面端から逃がさないムーブ、下手に地上の圧に負けて飛ぶとシュートダウンが待っていると、鳥かごを駒投げ側がするっていうキャラでしたからねこれめくりの飛びにもやっぱり小足を振ってその着地硬直にしっかり2回転を入れるといちいち挟まるなこれで何事もなかったかのように戻る。これです。でこの後これは読んでました。読んでましたね。これは確定の EX ラリアット、まあ、リーサルプランがうまくはまりましたね。そうですね、その前のね、ジャンプサンダーの EX ラリ、ところで結構ギリギリまで行ってたので、昇竜ではなく陣内読みだったという綺麗な綺麗なはまり方、そりゃみんな心動かされるよって感じですね。いやーいいもん見せてもらいました。さあというわけで、まあ、まだ入場してないのでね、まあ、どちらが先に行われるのかというところなんですが、カードを確認するとウィナーズファイナルは一斉対 MOV、はい、そしてルーザーズの、セミファイナルに関しては、チェリシーのチュンリーと、ハイアのヒューゴーという形になっております。なので、日本勢が3、カナダ勢が1で、キャラでいうとチュンリーが2、あ、まあ、MOV がちょっと違うのか、そうです、まあまあ、ただ、まあ、チュンリーはメインキャラですので、はいはいはい、まあ、チェリシーと、MOV がチュンリーという感じで、まあ、イセレンとハヤのヒューゴと、はい、ヒューゴがなかなか特色あるようなトーナメントになってまいりました。さあちょっとずつ進行ゆっくりですかね。多分今の他のメインタイトルに比べて、はい、サードストライクが非常にゲームが早いので、3先なんですけれども、はい、ゲーム自体は非常に展開早いゲームなので、まあ、ちょっとね頭の方にトラブルはありましたが、ゲームが進んでしまうと非常に進行が早いので、はい、さあ、ここでじゃあちょっとワンクッションかな。はい、じゃ次の試合、後ほどお送りします。オッケーで、素晴らしいじゃんけん大会でしたね。本当にじゃんけん大会日本映ってたのかな、これじゃんけん大会映ってるんじゃないですかジャスティンとのじゃんけん大会ん、どうやら我々は見ている感じ、はい、勝っても負けても PS5 がどっちにしてももらえるのかなっていう感じで見てましたけど、いいなって感じでしたね、はい、平和なあのね、はい、じゃんけん大会で、はい、会場楽しそうな空気でした、うん、はい、男女そしてここからは残り4試合かな、はい、
実際のところがですね、ウィナーズファイナルの伊勢 VS エモブイ、はい、ルーザーズセミの、ハヨ VS チリシー と、残りがウィナーズ2人ルーザーズ2人という状況です。最大5試合かな。さあ佳境を迎えております。最初 まあ、どちらがやるんでしょうかね。そのあ一世が座っているので、一世 と、MV ウィナーズのファイナルの方からやるみたいですね。はい、そうですね。まあ、この2人はですね、お互い渋谷を拠点としていて、まあ、MV いろいろ来ますけれども、はいはい、渋谷ブロリーという名前で大会出てた時期もあるぐらいなので、はい、そうですね、渋谷で活動していて、日本にいるときは同じゲームセンターですね、対戦をしたりですとか、まあ、そういった機会もあったんですけども、はい、まあ、一切その後ですね、アメリカに行ってしまったので、まあ、やっぱり最近は一星と MOV がこう対戦するシーンというのは、まあ、ほとんど見られない。確かにそうですね。まあ、伊勢さんがもう渡米して5、6年になってるって言ってたので、そうですね、コロナ前に渡米してその後からしばらくサードは、はい、まあ、タイミングを見てというプレイだったそうなの で、ね、まあ、そういった中でこういう結果を出すのもすごいですが、久々のこの2人の接点でどうなるかというのは見ものです。学年的にも、ね、この2人は同じなので、うん、なるほどなるほど、まあ、割とそのお互いを知ってるプレイヤー同士の、ウィナーズファイナルという形ですけど、はいはい、まあ、トップユン VS トップ、チェンリーの、MOV と伊勢、まあ、このカードを、ね、想像して、見て、いる方も、まあ、かなり多いんじゃないかなと思いますが、そうですね、今おそらくラグチェック入るんじゃないかなと思います。1回目は入りそうですね。まあ、どちらがグランドファイナルにまずをまず、コマを進めるのか、決勝にたどり着く男を決めるウィナーズファイナル。さあ MOV が OK というポーズを出しておりますので、まあ、次で試合が始まるかと思います。伊勢選手は椅子置きですね。あけこ膝置きか椅子置きか結構分かれますね。そうですね、やっぱり筐体に慣れているプレイヤーは椅子置きとか安定する方がいいかな。さあエボリューション2024ウィナーズファイナル、サードストライク、ストリートファイター3、サードストライク、ウィナーズファイナルまで来ました。 MOV 対1世、キャラセレクトの画面から映るようなので、キャラのセレクトを見ていきましょう。状況は1世のユン、そして MOV の、チュンリーではなくエレナ登場ということで、ここで再度 MOV エレナを選択しております。ウィナーズファイナルです。チョイスした瞬間会場沸きましたね今ね。まあ、この、エレナユンに関してなんですが、まあ、ユン側結構実はやりにくいカードとなっております。理由はですね、ゲンジン活動、まあ、機械とゲンジンの発動で攻撃力が発生するというところに関してはご説明をさせていただいた通りなんですが、まあ、これ今スライディングに対して、核短期になっておりましたので、まあ、かなり大きいダメージが入るんですけれども、エレナがかなり守備力をユンに関して、ゲンエンジンを発動したユンに関して固く守れるので、その守っているエレナに対してダメージを取るのが厳しいんですね。まあ、ここも壊し壊しで、うまく一世は MOV のガード崩せたというところで、かなり今一世のゲンエンジン、そしてプレイが機能している状態なんですけれども、今ご説明させていただいた、内容がこの後映る機会はあるかもしれません。捕獲対空制して MOV が、これがあっと今田江さん、かなりうまいプレーだったんですけどね、ですね、はい、ちょっと中段が不足になってなかったかな。うまくいけばしっかりつながる技、はい、の流れなんですが、まあ、ただつなげるのはかなり難しいですもんね。難しいですね。シャドロからしゃがみ中パンツでしょう。投げる MOV、 この亀足しのいだのは一斉だが、なるほど、スピニングビート投げて最後は決まって1ラウンド取り返します。1対1。さあラウンドは取り合って、 MOV はゲージを持っている状態ですが、一斉もこれはもう現役のゲージがたまり寸前という状況です。 EX マレット2回打ちます。守れ MOV に対してここでゲージ発動して犠牲投げて亀足、今度は MOV のターンですが投げ返す一斉、再度ターンを取り戻し返しますが、ここスピニングビートめくりかかります。
しゃがみ中盤選手を切り返します。だがしかし投げが決まって、まずは MOV1 対0、このウィナーズファイナル3先になりますが、まずは MOV エレナを登場させて1対0です。 MOV リードで試合進めます。ヒーリング以外もしっかり、なんでしょう、機能する形で仕上げてきてますね。先ほどはちょっと僕も予選ラウンドでユンに対してスピニングビートを使っていたかブレイブダンスを使っていたかというのはちょっと僕ろ覚えなんですけれども、はいはいはい、おそらくユンに関してはスピニングビートなんでしょう。なるほど、現役の合間とかには使ってきてましたね、はい、さあ2試合目に入ります。 MOV 対一世イラーズファイナルの2試合目です。投げて投げてランダーチ、伊勢側のスタン値がかなり溜まっていて、そのスタンをうまくスタン完成させて MOV がまず1ラウンド目先制です。1対0で MOV さらに1ラウンド重ねております。世話原人これをしのぐ MOV、まあ、ちょっと今の原人がダメージを取れなかったのは痛いです。ブロッキングからしゃがみ中盤からしっかりコンボ決めていく、少しやりづらそうな雰囲気はありますが、スラを打ってここも MOV 触りに行きます。原神に対してどうする、これも機能せずブロッキング中大大ターゲットでしのぎます。からジャンプ弱形を空振りして、そして陰りになった状態投げて MOB2 試合連取2対0で MOB リードです。いや先ほどの、ね、ヒーリングの時の立ち回りとなんか似ているというか、非常に硬い立ち回りで、スピニングビートを使っている状態でも、ね、崩れませんね。体力がほとんど減っていないというか、余計なダメージを食らわないシチュエーションが非常に多いですね、まあ、やっぱり一切の原神が機能していないので、まあ、その最後の原神はもう本当にダメージ取れずに終わってしまっているという状況なので、はいはいはい、まあ、かなりこのエレナを使っていることが一切のユンに対してのかぶせになっている、機能している状態ですね。さあこれで MOV が勝利するとグランドファイナルに進出という形になります。そして一世は3本練習しなければいけない状況になりました。速いスピード、そして移動内の前に非常に広い弱形からスピニングビート、まずは MOV、グランドファイナルへの道は見えているのか MOV。 さあ一切ここが原神でダメージを取り返しますが、今田体力2段 MOV、 そしかしめくり台撃襲、ターゲットからの絶唱、ゲージも回収して、そしてラウンドを取れました。一斉なかなかこのエレナに対してすぐにキャラ対策の対応を、まあ、回答を出すのは難しいのではないかと思われますが、ブロッキングからしゃがみ中盤、ここもしっかりで MOB ダメージを取っていく、投げてリンクステイル下段も織り交ぜていく、技が相打になって1ラウンド取り返します。 MOB はグランドファイナルにリーチ、そして一斉このゲームエンジンを機能させて、なんとか3連勝で踏ん張りたいという気持ちでしょう。さあどうなるこの3試合目、 MOB のエレナ、そして一斉のユンという対決になっております。グランドファイナル、ウィナーズファイナルですね。ターゲットからでしょう、来週空対空 MOV、 ここで発動、これはさあ絶唱が届きましたが追撃が当たらない。しゃがみ中盤から2勝まで含めて、いや下段これは弱形からのスクラッチホイール、そしてスピニングビートも絡めて、 MOV がユンに対しての手札を用意してグランドファイナルに進出です。一斉選手側のしてやられた表情がちょっと印象的でしたね。なんとですね、MOV が今ここまで、はい、ずっとエレナで来ております。そうですね、このトップ6全てエレナで登場という、はい、まだチュンリーが登場していないような形になるので、まあ、グランドファイナルで、はい、まあ、ちょっとポイントになるかなとは思うのが、やっぱり自分の本キャラ、アイコンのキャラというのは、はい、意識するところが当然本人にもあるでしょうし、グランドファイナルに進出したことで
これで正直言って誰が上がってきたとしても僕の個人的な予想ですけれども、チュンリー出すんじゃないかなと思いますね。ウィナーズファイナル余裕もある状況で、ウィナーズのグランドファイナルなので、はいはいはい、まあ、そのあたりは MOV がどう判断するかというところも、まあ、当然 MOV の、ね、チュンリーを期待している方というのも、まあ、多いかもしれないので、まあ、実際そうでしょうね、はい、そういったところも一つ注目かなと思っております。さあ、タイさんも脇、もう試合始まる前からね、これはもうね、脇が半端じゃないんですよ。味方を作っちまいましたね、ハヤオという男。さあ、ルーザーズセミファイナル、ハヤオ VS チリシーなんですが、はい、試合前に今、歓声聞こえましたかね、会場。これはもう、こん、いや、観客大喜びなら間違いないですけどね、あれまたなんか写真撮ろうとしてるんだ、これ。あ、もうこれは 毎回ですよ。毎回やるんだ。これ、スト6でもおそらく。あ、本当に。あ、エモジャパンの時はあのストシックも出てました。あ、まあ、今回そのスタートだけみたいですけど、ね、しかもチリシーめっちゃ笑顔です、ね、そうですね2人ともリラックス。あ、いや、会場がちゃんと沸きます。あ、いいですね、観客が沸いてくれるのめっちゃアメリカな感じしますね。さあ、まあ、ショーマンとしてね、いいですね、プレイヤーと観客と一体となったこのエモ2024のアリーナ。さあ、そんな中で、まあ、多分この早尾という男の場合はあのこういうのはもう楽しみ、あの目いっぱい楽しみ尽くすタイプで、なんか手前で自分のやったプレイヤーのね、なんだろう、そのプレッシャーとかは全然ないようなタイプだと思うので、はい、やったらやっただけなんかプラスになるんじゃないですかね。ラグチェックがもう終わってるのかな。さあ、聞こえております。ちょっとレッツゴーなんて、レッツゴー早尾ってのかこれ。もうやりたい放題です。チリシーもチリシーも舌出すぐらいの笑顔のシフトにしていきましたね。さあ、ラグチェックはするかな、双方同意ならやるんじゃないかなと思いますよね。いやー、会場のボルテージが、まあ、でもやっぱりその、はい、久しぶりに戻ったメインタイトルに戻ったサードストライクをやっぱりプレイヤーたちが盛り上げてくれるというのは、はい、まあ、非常に大きいことなので、まあ、この一つ、マハヨというプレイヤーがね、こういうふうに盛り上げてくれているというのは、確かにね、まあ、ありがたいことなのかもしれません。このゲームね、知らない人が見てもね、とにかくブロッキング周りですごく攻防が分かりやすいんですよね、はい、細かいところは別にしても。なのですごく見栄えがするゲームなのは間違いないです。試合入りますね、これ見ていきましょう、はい、早場サッチリシルーザーズセミファイナルとなります。お互いメインキャラのヒューゴ VS チュンリー、スーパーアーツは早尾がギガスブリーカー、チュンリーが保育生ですね。お互いの代表的な SA を使ってます。勝った方が一世と対戦。そうですね。さあ、地上戦で、わあ、ここはめくりボディをガードさせてからムーブ。早尾チュンリー戦だいぶ得意な印象ですよ。あーですね、あ、これは膝浮くかな、これはパーム、パーム EX ラジャット、しっかり格闘技を入れていく。てかむしろ得意の方だと思いますね、早尾、ね、はチュンリーのこと決して有利じゃないと思うんですけどね。そうですね、中級者あの以下ぐらいのチュンリーは多分早尾に結構なすべなく飲まれちゃうことも多いと思います、正直。ワームは入らなかった。もうパームを引っ掛けるファーストラウンドは早尾。おそらくこの見て、今見ていただいてるお客さんたちがですね、はい、早尾の気がする本当にいつ出るんだと。いやもうね、ムーンの時点でとか、あの密着したあの、はい、さっきのボディーガードしたぐらいで、もう会場がざわつくようになってしまいました。もう静かになってますもんね。この寄った瞬間のね、会場の空気の変わり方が僕らも感じます。すごいですよね。さあ、画面足押し込んで投げて投げて、バーブ、そうですね、ギガ食らいたくないから浮きますが、こうあららららららら、逃がさない逃がさない、地上で固まった時にギガスと、あ、やりたい放題している。いや、プレイ完璧でしたね、ほぼ鳥かご。そうですね、大変さんの、はい、あのおっしゃる通りだったと、はい、ギガスブリーカーまでの流れがですね、完璧でしたね、はい、あ、まずいといって地上で固まった瞬間にギガス、この辺の作業はお手の物ですね。
さあ1対0、早岡先生、決してチリシーが悪い動きではないんですが、画面端に押し込んでね、その浮く浮かないの純粋な2択みたいなところに持っていかれると、やっぱりこういうね、早尾という男には一律の長がありますね。大足いこ、画面を入れ替えて、ここは中足保育戦。さあ一発入れて、これで体力がまあほぼ並んだところ。やっぱヒューはね、このサードストライクで通常キャラの中で一番体力が多いので、もう横に2回当ててもまだ結構体力残ったりします。クラッティム1ラウンド目取りたいんですよね、チリシーとしては。取りたいでしょうね。ゼロと1あるかな、まだ削れないですもんね。熱望はしにくい。会場もなんかどっちを期待しているのか、謎のボルテージに包まれている。ダッシュライケ、うまいですね今のは。前ダッシュライケ、素晴らしい選択肢でした。さあ早尾のけぞっております。いいですね、ちゃんとねこういう痺れたシチュエーションで有効のタックをすぐ思いついて持ってくれたら素晴らしい。ちょっとムードが早尾ムードになっている、会場も本当に早尾ムードになっているんですけれども、はい、ね、やっぱチリシー本当に倒してきたねプレイヤーたちの強さがすごいんで、やっぱ間違いない。あ、うまい。このままチリシーが 1本取られましたけれども、3本持っていく可能性も十分あると思いますよ。いや全然ね、もうなんか飲まれなそうなさそうなプレイヤーなのはよく分かったので、何がきっかけで空気変わるか分かりませんからね。さあ中足もよくこういうことですよね。投げるダッシュ中足と、まあ、やっぱりここは取り返す。さっきの剣戦からの鈴木ですけれども、はいはいはい、剣ってやっぱり陣内客自体、シップ陣内客自体はそのダメージの多い SL ではないんですけど、そうですね、はい、チュンリーの場合は砲翼戦がまあかなり減るので、しっかりなのでワンブロッキングから砲翼戦というところのリスクがですね、まあ、リターンがチリシーの方に大きく入る。特にね、2マックス、ゲージ2本溜まった後のその辺の砲翼の見えない、表裏を絡めた連携は前から非常に強力です。そういう意味でね、早尾もチュンリーの方がやっぱりワンブロッキングから持ってかれる可能性はあるので、まあ、プレッシャーかかるかもしれないですね、剣より。そうですね、どうなんでしょうね、チュンリーまだでも触れないのか、やっぱりどこまでいってもね、ヒューは多分触ってね、駒投げが入る位置で読み合ってなんぼだと思うので、タッチ位置がそれを逆に追い返しているかというところですが、これはラリアットで再び画面端を近い方に持っていく。なるほどね、うーん、はちょっと距離遠かった。大パンガードして、うーん、リブ。さあ様子をうまくできる。チリシーも逃げ方知ってます。チュンリーは三角飛びがあるので、こういう画面端を絡めた状況では逃げや反撃非常にしやすいキャラになってますね。フルタイプの能力が非常に高いです。で早尾も時々ね、行き過ぎないでバックジャンプなんか混ぜてますね。さあ時間も結構経過してますね。はい、残り25秒。さあ八景砲翼戦、これはだいぶチュンリー有利になりました。チュンリー行かなくてもいいシチュエーションになりましたね。さあしかしこのゲーム画面そんなに広くないので、残り10秒でもしのげるか怪しい。バックジャンプタイプは、なるほど、ダーリープ。でも今のリープ、勝負ですよね。勝負勝負、受けてる早尾の強さというのが分かっている状態で、攻めてる早尾の怖さというものが未知の状態なんで、はいはいはい、まあ、チリシーとしては受けで回って倒すのか、それとも自分で選択をしに行くのかというところだったんですけども、ね、自分で行きましたよね。行きましたね。このレベルになるとね、受けて勝つの選択も普通にあるんですが、当然ね、自分でタコをかける方がというところでリスクを取ってちゃんと勝利を取りに行きました。さあ、中足保育戦、やっぱりさっきのコバ砲翼もそうなんですけれども、はい、自分でその勝ちを自分からの能動的な行動でアクションで取りに行くっていうのがチェリシーの中立すごく見えるんで、見えますね、はい、それがすごいなと思います。いいですね、やっぱりチュンリーは、これで2本目取りましたね。チュンリーはまあ強い、やっぱりキャラが強いので、ややもするとちょっとね、マッチ主体のキャラになりがちなんですけど、自分から行くプレイスタイルがかっこいいし、早尾にみんなやっぱり飲まれちゃってるのが、はいはい、早尾をその早待ってる早尾を崩せずに、はい、結局悪い方向に転がってで、早尾のワールドに引き込まれると、それをチェリシーは自分から動いてさせに行ってないんですよね。ですね、1本取られて2本取り返してますからね。さあチェリシーがリーチをかけてます。
パンパーもっと立たない。さあ地上戦は早野の方が若干優勢か、しかし攻撃戦があるので状況わからない。さあムーブ決めて、うさあ徐々に寄せていく。これは大パンタジー飛びだったか。バム前へして投げたのチュンリ側、これはちょっと怖いステーション。リープはしか立っている。あのリープ通ると保育戦につながってしまいますので、しっかりケアした形。ダッシュギガスは届かない。その辺すら加味した距離に掘りました。さあチリチリチ、バム。さあギガスがないところなので、まずギガスのゲージ作るところから始めたいところですが、気づいたらもう半分以上溜まってるんだろう。まあ、2対1という追い込まれた状況も加味してか、はい、まあ、かなり会場が早コールが起こっております。応援が起こっております。非常に珍しいんじゃないでしょうか、こういうね、何か起こしたんじゃなくてね、起こす前に。これはバーム、バーム、イエキサラリアット形状残す選択肢。そこはムーン、ガッツリゲージ回収して取り返す。さあファイナルラウンド、まあ、ベタ折りでしょうということだったんですよね。そうですね、ベタ折り読みとだったら最大回収してやろうと。さあチュンリーは 1.5 本、ヒューゴはもういつでもギガスが出せますが、ボディバブ、これは漏れちゃったかな。さあそれを逃さず中盤保育戦食らってムーン、まだ分かんない。ギガスを当てる、うまい。いやこれはまだ残ります。投げる、最後の投げもそうなんですよ。はい、自分で選択してるんです。行きましたね前にね。あらー、やりきった顔でしょうか、笑顔です。双方笑顔です。勝ったのはチリシエ、早尾はここで敗退です。さあなのでチリシーが3位以上確定ですね。ラスト3名残ってますので、そうですね、グランドファイナルに MOV がいて、ルーザーズファイナルに一斉チリシーが残る形です。まあでもその早尾敗れはしましたけれども、はい、見てください、大さん、いやスタンディングオベーションですよ。この早尾をグッドルーザーとして、はいはいはい、会場が総立ちで見送るというね、そのなかなかエボリューションで負けた選手に対してこんなに謳歌されることってありますかっていうところですよ ね決勝以外ないんじゃないかな、なかなかないですよね。ないないない、すごいことだと思います。あんまり記憶にないし、何せ試合中にね、早尾を応援するコールが起こるわけですよ。そうですね、その負けた、ちょっと敗色濃厚になると、はい、そんなことあります？正直あんま記憶にないです。本当そうなんですよ、ね、気づいてみるですね、大佐の、はい、ほぼ我々が見えるこの席のエリアというのが満席なんですよ。はい、アリーナおそらく受験で 3,4 戦、はい、そうですねぐらい入りそうなキャパですよ ねパンパン。そうですよねみんなサード見に来てくれてます。ありがたいことですよね。ありがたい。さあそんな大観客の中で早尾はしっかり自分のプレー見せてくれましたが、はい、まあ、ここで敗退ということで、さあ残り3人です。はい、でウィナー、ルーサーズのファイナルになるんですけれども、はい、一世とチリシー、先ほど一世が勝利した、カードですよね。そうですね、3対2ウィナーズのプレゼントで、ウィナーズの一番最初の試合でしたかね、はい、やった試合なので、さあここで、リベンジという形になるかと思います。さあ3人、ユンチュンという形にやっぱりなりましたか、残ったのが。はい、まあ、MV のエレナはともかくとして、はい、さあ画面リプレイ出てますが、あんだけされてもね、この辺しっかりね、あこれはちょっと尖った。とにかくチリシー本当に精神力が強靭というなんか印象になりましたね。何をしても飲まれないし、もちろんミスもちょこちょこ出るんですが、そんな中でもすぐに立て直すという、このムーンは太かった。
さあ、あれ中足2回目ですもんね。ですね。ここは投げるとプレイヤー性能の高さ感じますよね、チェリシー本当に、うん、ですね。いや、そして終わった後はこの笑顔であると、はい、どっちが勝ったのか負けたのか分からないぐらいの笑顔でしたね。ピースフルなサードストライク試合が終わればノーサイドですね、はい。さあ、ルーザーズファイナルが先になると思うので、はい、まあ、一斉 VS チリシーでしょうか。そうですね。さあ、会場的にはちょっとスタンバイ待ちかな。そうですね、はい、おそらく、まあ、残り3人なので、はい、実際にはまあ最短2試合かな。あのリセットを送れば3試合です。そうですね、はい。さあ、やっぱり最後に残ったのは先ほどもお伝えした通り、まあ、ユンとチュンリー、まあ、現状のこのゲームの、まあ、トップ2のキャラクターを使用するプレイヤーが残ったというところになるんですかね。もちろんそれまでもプレイヤー、いろんなキャラクター含めて素晴らしい、キャラクタープレイヤーいたんですが、やっぱりこの2人にキャラと、まあ、そうですね、エモージャパンの時は、ユン同キャラでユン対ユンの、決勝戦ということでしたけれども、はい、まあ、今回はチュンリー、ユン両方とも、はい、残ったということですね、はい、残ったということですね、はい。さあ、ここでちょっと、一旦休憩入るということで後ほどお会いしましょう。はい、戻ってきました。残るは2試合となりました、はい、僕らとは。さあ、グランドファイナルに MV が残り、ルーザーズファイナルで一斉 VS チリシーということで、まあ、先ほど、開幕で見たカードになりますけれども、 ね、その時は3対2で、一斉の勝利ということで、チリシーにはリベンジチャンス。正直本当にどっちが勝つか分からない。いや、分からないですね。開幕のトップ6の開幕の試合を見る限りは力の差はほとんどなかったのじゃないかなという印象なので、さあ、逆に1回、まあ、まとまった数試合をしたことでお互いの読み合い、人読みなどがどうなるか、そういうところがちょっと加味されるかもしれません。さっきのその一斉が早尾との試合をどれだけ見てるのかなっていうところも気になりますけどね。あ、確かにそうですね。あ、選択していくんだなっていうタイプだと、ここを、まあ、ブロッキングを仕込んでおいて、はいはい、相手に技を振らして取ろうかなとか、まあ、そういったことも考えるかもしれないですし、なるほど、まあ、ちょっとそのあたりが展開気になりますよね。さあ、先ほど早尾が沸かせた会場、カメラに対して非常にノリがいいです、はい、まだちゃんとのあの火が残ってますね。しかしこれお客さん入ってますよ。このカメラ見りゃ分かるけどパンパンですよ。そうですね、パンパンアリーナの横から、てか、あの一番外側のアリーナも人増えてきましたよね、はい、あっち側。あ、そうです。あの若干やっぱりさっきちょっと空席見えてたんですけども、はいはいはい、両サイドの、まあ、ちょっと画角的に見えにくい席になってしまうのかなという、野球の、まあ、一塁側三塁側みたいなところが埋まってきましたよ、ね。まあ、そういったところも埋まっている状況になっておりますので、まあ、かなり非常に注目度高いです、はい、ラスト2試合、配信ご覧の皆様もお見逃しなくということで、はい、さあ、現在準備中かな。ワンピーが、まあ、座ってるので、もうラグチェックも終わってるんじゃないかなと思います。準備してそうです、ね、はい。もうあとはもう入るだけっていう感じでしょうね、はいはい。おそらくキャラは変えないでしょう。ユンバーサスチュンリーになるのかな。そうですね。はい、まあ、ここは間違いなくそのカードになるでしょう。ああ、さあ、改めてトーナメントが来ました、ね、はい。決勝で待ってるのは MOV。それに対してレーザーズファイナル、一斉が来るのか、チリシーが来るのかというところです。さあ、おそらく約1100人参加の、サード史上最多エントリーのダブル入り身シングル戦トーナメント、残ったのは3人です。あの今苦しい思いをしてチリシーが上がってきている状態なので、はい、そういったところも左右するかもしれないですよね、はい、確かに間違いないですね。試合数が多ければ多いほど、はい、テンション上がるあのプレイヤーも全然いますからね。さあ、ルーザーズファイナルとなりました。一斉ユン対、カナダのチリシー準備となります。ここまで遺憾なくその強さを見せてきたこの2人ですけれども、 MOV に対してグランドファイナル戦うのはどちらになるのでしょうか。まずは現時点発動した一斉、
でしょうから、これはコボクが入る、このコボクが入るコンボを何回つなげられるかというところも、発生させることができるのかというところも、ユン使いの一つ力を見せるところであります。低い雷撃襲から鉄三光、そして発動していきます。遠方からの発動ですが、これはだいぶ機能するでしょう。ゲージが決まってます。ファーストラウンドは一斉ゼロからのゲージタレントになりますが、一斉1ラウンド取れたことは大きい。そしてチェリシーはこの砲撃戦に溜まっている状態ですが、どこで放出していくのか。まずは中鉄さんブロッキングして中和小翼戦1本使っていきますが、2本目はすぐ溜まります。大撃襲、2回目の大撃襲を許さず大剣で対応している。投げてジャック・エイ選手暴れる。傾斜の運用がどうなるかというところですが、大剣投げ上げられ最後はタチ中キックで、チェルシーが取り返します。裏回りに行ったところ拾いました。そうですね。さあお互いゲージの封状態のこの2人ですが、展開どうなるか。大パンチ壊して接触を暴れて、ここはゲージ発動していく。最後のブロッキングから中継中継打開、そして前方転身、ここまでの一連の流れでゲージがたまるんです。このキャラは5番砲翼戦だったが、最後が当たっている。大慶かなりいろいろありましたね。さあどうなるか。裏回り大慶、これはガードしている。中足砲翼戦、リバサの中足。いやー、この選択肢は素晴らしかったぞ、チリシー。思い切った行動しますね。リバーサル中足からの方ですね。1個前がね、ちょっとわちゃわちゃっとした瞬間があって、そこでなんかどっちが崩れるか、取り切るかみたいな空気あったんですが、チリシーしっかり取りましたね。今のは本当に太い選択肢でしたね。さあ2試合目となります。今度はこの2試合目チリシーがリード。ゲージ状況は早めにこのチリシーは砲翼戦のゲージが作れました。伊勢はゲージのゲージ溜まっているところですが、中継から発動しています。 EX スピニングワード弱機構で鉄山をすり抜けさせず、先ほどよりもさらにボタンを押している印象があります。チリシー自分の行動選択を自分ではボタンを押して決めております。だがしかしゲージがうまくここは機能して、伊勢まずは2試合目ファーストラウンドは伊勢です。空中ターゲットから投げる、ジャンプジャック系から打って、おそらく大撃襲だったのかなと思いますが、代々大一はここは接触で切り返していく姿勢。さあゲージを使います。ゲージ厚みから大パン、ここをしっかり決める。投げすかりをしゃがみ中キック絶勝、そして非常にいい状況からのゲージ厚度です。小技固めからさあ残してしまうとちょっと怖いかもしれませんが、リープで取り返して1対1。さあ展開全く分かりません。ユーザーズファイナル、1対1、一世対チリシー。一世さん今取りましたけど、なんか微妙に納得いってないというか、なんか本筋ではないのかもしれませんね。まだ次があるみたいな、なんか表情に見えましたね。まあ、やっぱりその手札を結構切らされたなと思ってるんでしょうね。あーなるほど。早めのゲージ発動です。ここもゲージが非常に早く溜まっている。3試合目となりました。まずこのファーストラウンド一斉が畳みかける雷撃襲、最後はリープ、そしてゲージも溜まっている状態です。これは非常にいいガチョッチ。ファイターズレディーゲージ打開でまずダウンを取った伊勢、ここも早めなんですが、コパンから八景砲翼、
チェリシーがこの幻影陣を切り返していく。ジャンプ台系バックジャンプ台パンでゲージ回収。さあ一星はたまり切った時に発動するのかというところですが、ここはさらにダウンを取ってから発動という選択肢です。リープスカリからの前方前進、受けた感じでしょう。受けるチェリシー、台系から砲翼戦、これが決まって1ラウンド取り返します。1対1からのこのシチュエーション強いっすね。最後にリーサルでなんか動ける状態になってて、3試合目も最終ラウンドとなります。さあちょっとゲージがチェリシー側足りないかというところなんですが、一斉ここはまず半分以上の体力をこの幻影陣で削ることになりました。だがしかし溜まった砲翼戦のゲージ使って状況有利から投げる、ラストワンタッチお互いというところですが、最後は弱気候剣争の選択肢うまく刺さってチリシーが2本目、2対1チリシーリードです。ルーザーズファイナル、迎撃気候剣ですか。当たるという確信を持った技を出すチリシーが先ほどから自ら行動を選択している。さあチリシーがリーチです。ルーザーズファイナル 4試合目となりました。ちなみに中華着日賞は使っているが、これでゲージが溜まってゲージ発動。ここは空中ヒットをうまく拾えたのでダメージも取れている。ゲージが溜まって最後は絶唱。2ラウンド目ゲージ持ち越しという形になりました。一斉の4、そして即発動していきます。おさあチルシー我慢しました。ちなみに中盤着に勝負、これは決まったでゲージ回収している。そしてチリシーが今の EX スピニングバードを使っていることでゲージが溜まっていない。この前方転身のダメージで十分ダメージが取れます。さあどうするチリシー、中足を振ろうとしたところ、雷撃襲弱形絶唱、まあ、これはうまく本来の雷撃襲の使用用途、足に乗っかるというところを成功させて一斉を取り返します。2対2ルーザーズファイナル2対2となりました。さあどちらがこの2人のどちらかがグランドファイナルに進むことになりますが、やはり最後までもつれます。もつれますね。一斉対チリシー。さあまずは一斉中帝さん当たってリターンの大きい中帝さん、うまく機能させてきた。さあ一斉リープ、ここは技を振らない、チラシチリシー返す。様相客から台形、これも十分にゲージがたまるコンボです。ペータリグリードアトリギに取れているのは伊勢だが、しゃがみぐらいだぞ。チラシ落ちて、これがどこまで出るか。ジャッケ百列、最後はレゴパンチ、素晴らしい選択肢。開幕活動から絶唱突っ込んでいく。一斉強気、ここの追い込まれましたが強気です。一斉ここはブロッキングで対応している。立ち台パンに対してチェアス絶唱切り返したぞ。チリシー5番投げる、 KAG を消滅させて中鉄残火さで、ここも一斉強気の選択肢です。大剣ゲージ運用が非常に難しい状況ですが、雷撃襲一斉は最終ラウンドに幻影陣を持ち越し、そしてチリシーのチュンリー、こちらも砲翼戦のゲージを持っております。どうなる、バックダッシュから発動、まずは一斉が仕掛けていく。勝負の5番ブロッキング、表からの投げ、亀足を追い詰めて投げる、サイド投げて、サイド投げるぞ。チリシー終わらないぞ。大きい攻めが大剣砲翼戦代々から投げる、チリシーリベンジなのか、一斉取り返すのか、どっちなのか。これは中足から
弱鉄さん発動リープへ、ここも食らっていない、我慢して、わかんない。さあまだ砲翼戦で削りとはならない体力差です。鉄山幻影陣、これはどうなるのか、リープから決まった、この幻影陣が一斉が再度 MOV と対戦する権利を得ました。いやいや、本当にギリギリの戦い、こじ開けましたね最後。いや、お互い選択して最後一斉も選択して、うん、いやもう本当に2人の動きがですね、能動的で見応えが非常にありましたね最後。いやしかもね、意思が伝わってくる選択肢がいっぱいありましたよね、はい、目の前の本当に MOV との対戦の権利をお互い求めていた。いや思わず本当に今回ちょっとね冷静でいようかと思ったんですけど、はい、思わずちょっと熱入りましたね。だいぶ高まりましたね、はい、いやまあでもそのぐらいで高まってもやむなしで試合だったと思いますよ。いや正直なので、ウィナーズセミファイナルの1回目とまあ同じ、スコアにはなったんですが、はい、内容もちょっと変わってたりしましたかね。ですね、まあ、やっぱりそのチリシーがよりボタンを押すようになっていたんですよね、うんうん、そうですね。でその一戦もそれにかなりちょっとボタンを押すの煩わしいなっていうのが見られたんですけれども、ちょっと動きとしてね、はいはい、ただその中鉄さんをより対応しましたよね。ですね、はい、ので中鉄の機能したなっていう、中鉄ボムドンっていうあの感じはちょっとスイッチ入った感ありましたね。本当にリターンの大きい技なので、最後も中鉄さんで置き攻めしに行ったのも選択肢が太かったので、はいはいはい、まあ、あれを状況確認できていた一戦が素晴らしかったなっていうところなんですけれども、さあリプレイ流れてます。厳しい、これ1試合目と2試合目の、はい、まあ、この2回このカードがあったわけですけれども、そうですね、やっぱ終始自分でこう道を選んでいたので、まあ、すごいチリシーのチュンリー良かったですよね。いや意思を感じる動きが非常に力強い印象を受けましたね、はい、でこれは鮮やかでした、本当に鮮やかでしたね。で最後このリープでしっかり崩してから取り切る形ですね、はい、遠慮がちなガッツポーズですね。そうですね、ちょっと恥ずかしがり屋ですね、はい、いやにしても素晴らしいプレーでした。はい、はい、これでグランドファイナルがMOV VS 一斉という形、はい、一斉選手が上がるルーザーズですね、はい、同い年対決です。ですさあまたエレナになるんですかね。どうなんですかね、これはもうその本当に先ほどこの話が出ましたけれども、はい、そのアイコンであるチュンリーをここでまずは、うん、1回負けれるんですよね、条件的に。そうですね、なのでチュンリーを出すのかどうかというところも1つリセットもありますし、はい、まあ、3先手の中で1本取られてもというような、はい、まあ、テストケースはかなりやれると思うので準備もしておりますが、さあどうなるか。これはこのまま、まあ、当然我々はここまでの段階ではチュンリー見てるので、はい、そうですね、ただ実際このままチュンリー映らないと ね、トップ6っていうまでは映ってないんですが、エレナだけしか出てないんで予選はねきっちりチュンリーで勝ち切っていたのは僕ら見てたので、はい、さあどうなるでしょう。というわけでこの後はグランドファイナル MOV VS 一斉をお送りいたします。はい、はい、戻ってまいりました。これよりグランドファイナルですか。すでに2人とも、ね、着席終わってますけど、終わってますね。ちょっとね2人の様子ちょっと眺めてたんですけども、はい、まあ、談笑しているシーンなんかもあって、そうですね、ここからちょっと遠目で見えるんですけど、はい、さあ残り2人になりました。会場も MC の煽りを受けて騒いております。さあ約1100人、史上最大のシングルダブルエリミの、ワンオンワントーナメントとなったこのストリートファイター3サードストライクエボ2024ですが、残りこの対戦を残すのみとなりました。さあ別だと、さあこれはお互いの、そうですね、はい、さっきの試合、ここまでの試合の、ダイジェスト的なのが出てますね、うん、さあ一斉と MV はウィナーズファイナルのところで激突しているんですが、その時は MOV が 3-0 でこれ完勝でしたね。さあ MOV エレナというこれに
ちょっと一斉ユン読まれてしまったかもですが、 3-0 と結構大差をつけて勝ったの で、 なのでそれを踏まえて MV がどうするのかですよね、はい、この後ですね、やっぱり MV といえばチュンリーという部分あるんですが、まあ、本当にわずか前にね、この3対0というこんだけしっかりスコアをつけた、キャラクターを最初から選ぶのか選ばないのか、この辺は正直全く読めないですね。わからないのが、はい、エレナじゃないですか、はい、なので一世が例えばチュンリーを出すとか、まあまあまあ、そういう選択肢もなくはないわけなんですよ。確かにね。お、手が上がって会場も沸いて始めれるのかな。これは1個前の、そうですね、ミナーズセミだから最初の方ですね、一番最初の、一世 VS チリシーの試合。さあ一世運の奇跡ですね。ここはさあ、ここで現役コンボをしっかり入れてたんですが、でしょまでここでしっかり取ってというところですが、まあ、その後がちょっと大変でしたね。さあこれが先ほどのルーザーズファイナルですよ、ね、名勝負でした。これは非常にいい試合でしたが、接戦ものにして勝ったのは一斉選手と控えめな投げキッスですね。ちょっと多分自分で見てて恥ずかしがってますね今のね、多分ね。なんかやっちゃったみたいな感じで、面白かったですね、 今の笑顔が出てましたね。 MV もやってましたからね。なんか一斉だけにこう辛い思いをさせるのは申し訳ないから俺もやろうっていう感じで。いや、お互い今リラックスできてすごく良さそうですね。大佐見えましたよ、はい、キャラが見えました。あの、MV、 あらー、ここで登場ですか、グランドファイナル。さあ一斉 VS MV、 エレナ続投。さあまず一斉ユンはこの MV エレナを崩せるかどうかというところから始まる。さあゲージ発動して、はい、いい打開拾い、これは高いスタートなのでかなりダメージが出ます。しゃがみ中盤に焼却、こういった拾い方スタートができるいいですね。さあ今のそのしゃがみ中盤に焼却の指名でですね、だいたいゲージがゲージが6割ぐらい溜まってます。そして2回目発動も容易と、リップ崩して、これは微調整入れて鉄山絶唱と。さあ次へつながるゲージをしっかり回収。ラウンド2、あ、手前落ちに対して大系大パンだったかな、この辺持ってます。銀中系前捨てと噛み合ったか確か。さあ固めて EX ラインの方、ガードされてもマイナスプレーが非常に少ない、いい技ですが、ここはゼッシュを拾って中盤スピンサイズからコンボに行く、投げて、おー手前落ち、MOV の対空性能を逆手に取ってますね。暴れてる、そこをブロって、あ、これはちょっと引っかかる形、しかも画面を知ってる、これはでかい中段、おお、これは打ちましたね今。あの一世って、あのさっきちょっと映ったんですけれども、はい、空対地対空の、はいはいはい、例えばドリルみたいな二段技を取って、はい、すぐ5フレ以内の技を振るとか、はいはい、すごい上手いんですよ、はいはいはい、でそのボタンの押し方がすごく上手いので、今のもう野生の缶中盤ですよね。いやちょっとね中段入ってヒヤリとしたんですが、ボタンを押すのが早すぎました。まずは一斉ユン、さあ一斉側はこの MOV エレナに対して初めてラウン、まあ、本数を取ったという形になるので、ね、MOV はエレナ続投で、さあこれがどうなるか、あ、いい形ですね、なんかいい形ですね。古木、旋風古木、大パン鉄山、鉄山中井絶唱、会場もコンボのたびに沸いている。さあこれは完全に流れを掴んだというのか、なんかいろいろポイントを見つけて克服したというべきなのか、明らかに先ほどの 3-0 とは状況が違います。ここから触りに行く、グランドファイナルで、はい、今その、まあ、まだデューサーズに、メモビーが落ちてない状態、そうですね、はい、2位になってから、はい、
シュンリーの状態で負けたらどうなるんですか。別に変わらないです、まあ、完全に別試合扱いなので、あの改めてやり直しです。一分、コールエマツ上がりますね。さあスピニングビート 3セット目がね結構ダメージが出るので案外体力残るかなと思いきや、最後のパンパンパンという3ヒットで押し切るパターン結構あります。さあゲージ発動、崩れていく。さあ所さんにちょっと前にも話もありましたけど、前方だとあれなんですよね、このユンゲルナで前方を絡めたコンボにするとユンゲルナは結構ダメージを取れないということで、回収はある程度できるんですけども、はい、ダメージはあまり取れないのが多いと思います。なのでユンガーもなんか無理に前方行くというよりかは逆に普通に中段で崩している以上そういう考え方ですよね。逆にあの形の方が良かったかもしれないです、はいはいはい、てか最後うますぎましたね、裏落ちに対してしゃがみチューパーゲックスリーショー。さあお互い談笑している。なのでこの後なんですよね、この後にどうするのかなんですよ。これは 2-0 ですね。でここでチュンリーを出してもいいわけですよ、ね、でもちろんです。なのでもしかするとここでチュンリーにキャラ替えするかもしれないですよね。今選択権があるのは MV 側です、はい、でそのここでチュンリーを使っておくと一回見れるんですよね。おそうですよね、チュンリー出しておいてその会場沸きました。ここでチュンリーを出しておいて一斉に一斉がどういった自分に対してアプローチをしてくるかというところを確認して、はいはい、じゃあ仮にこれを落としたとしても、本当のグランドファイナルでどっちを出すか決められると、はいはい、いやいいですね、あの親指の上げ下げがあってからグータッチして改めてさあトップ6で初めて出てきましたエモブチュンリー。投げてあっとこれはさあ一斉が押しているか、うまい、イープから前方転身、非常に厳しい崩し、来撃襲、これは裏当てです。この状況からさまざまなバリエーションでいけます。達人が使う来撃襲は本当に見えませんし、さばくのが難しい。しかし様相でしたね今、あこれは踏み込み中足高得点。さあ体力まだ MV は緑です。ここでちょっと下がりましたが体力差まだかなりある。そしている間にここはさあどうする、ゲン発動してやっぱ一回触るとね、どこまで行っても打撃と駒投げのタクリできるので、ゲージの場合は下がりながらいわゆる遠距離で発動してとりあえず触るということが大事になってます。うわあ、手前落ちに対しては大パンチで撃撃、まあ、きちりしにもやっていたんですけど、はい、キーパーマンガードさせて下がって投げしけおく、あーなるほどなるほど、いい、あ確かにいいタグですね。さあ崩れたが大事には至らず、ね、パンチェンリーが大欲の SA ゲージが2枠されるのが非常に怖い。そこでユンガは発動、あっぱ鉄さんが当たる、なんかでしょう。これは膝バレ、うまい、中盤 3-0 ですよ。お見事、グランドファイナル。これで相当 MOV としてはエレナとどっちにするのかっていう話、ね、分かんなくなってきましたね。エレナとチュンリーを倒しきって 3-0 でリセットです。どうしますかね。さあ改めて FT3 の始まりですが、これもリセットなので、はい、まあ、ないと思いますが、一斉側もキャラを変えられます。要するにチュンリーを使い続ける必要はないです、はい、手の上側がチュンリーを使い続けるようです。まあお互いメインキャラと言っていいでしょう。ユン対チュンでこのまま行くものと思われます。グランドファイナルリセットでイーステイ VS MOV、 改めて3本選手のやり直しです。やっぱり最後の状況で追い詰められたら、はい、その自分がどっちのカードで勝ったり負けたりするのがいいのかというところと判断でアイコンが出てきたという感じじゃないかな。いやそういう心持ちの、部分も大事だと思います、はい、こういう大きな舞台ではやっぱり勝っても負けてもね、後悔していない選択肢というのが一番大事だと思うので。さあ現地で固めて
ちょっと変な当たり方だったか。チュンリガはあまりダメージなしだけ。もう EX セッションで近寄ってからジャクジャク TC、 うまいですね。うわー、しかしチュンリガがさばいて無理にいかない。スイジャン大輝きつい。今のさっきあの選択肢から空中ターゲットのあのオファーの目が前方転身いかれてたんで、そうですね、あのもう早めの投げっていうことで、しかもあの鉄道もコパで止めてましたからね、はい、1個前で、あのやっぱり MV のプレー技術の高さを感じますよね。出ますね今のね。さあそしてわあいい緊張系、わあ手前落ち、守りはうまいですね。これは MV の代名詞と言ってもいいでしょう。ユンの雷撃手手前打ちに対して立ちこぱんしゃがみこぱんで確認してからの方翼戦、これをやられるとユン側非常に厳しくなりますが、これうまい打開スタートなのでダメージもいい。打ってきた、これは中足確定している。今の EX フィーリングバードも、はい、ガードした後にゲージが多分ターゲットからだとたまに切らないんじゃない、まあ、弱鉄山まで入れて多分、はいはいはい、ようやくたまるかなっていう状況だったんです、ね、だしチュンリガも 1.4 ぐらいだったので、はい、まあ、スピバ打っても、まあ、すぐ砲翼打てるみたいな状況の担保もありました。どうも今の EX ビガの選択肢はすごく、いや今のね、そうですね、スピバもそうですけど、あのコパコパ砲はね、はい、ちょっと風向きが変わったのを感じる部分だったんですが、さあどうなるか。何にしろこの1本大きかったですね。でかかったです。さあリセットの2本目、投げて投げて、さあこの状況砲翼溜まってますので、もう砲翼戦は当然食らえませんし、砲翼戦につながる通常ゾーンも食らえませんが、今の一斉最低空で中足をつなげましたからね、うん、来ましたね。さあここで発動するのか、緊張形質の、なるほど、ブロッティル、あこれはあでしょ、なるほど、あ大剣いって、あーこれはあの有利フレームがちょっと増えてましたね。なるほど、さあレッツゴーではなくその手前で潰す。フレーム自体はちょっと僕もうろ覚えですけど、はい、おそらく間に合わないんじゃないかなと思って。なるほど、まあ気候ブロ絡みでちょっとねあやふやなとこが今ありましたね。さあ投げる、一斉取り返すのかといったところが18でしょ。歩きに対してこれを打ち切ってか、ハッケー砲翼戦と、この台形はちょっと押しを食らってしまったが、さあファイナルラウンド、おそらく先に幻影発動できるのかな、ユン側がこの距離から発動ですね。さあ触りに行き方もコツがあります。お手前内からダメージ取って投げる、まっ、さあ空対空しのいで距離が置くとお互いゲージダメができるシチュエーションですが、まあどっちがお互いにとって得か損かを考えながらゲージダメていかなきゃいけません。チュンリが気づいたら2マックスになっているとユン側はいつもどこでもリーサルになってしまいます。前飛び中継を落としてからの立ち台系という、はいはいはい、崩れてつなぐ、非常に高度な判断、しっかり倒しきって前方前進。さあ怖っ、シワシャットつなぐ、つなげましたね、落とさない、つながるんですけれどもほぼビタビタですね、ビタか1か、もう本当につなぎが非常に難しい今状況でした。いやー1-1です、流れは渡しませんお互いに。さあ間髪入れずにお互いキャラを選んで、リセット3本目、鉄さんドセンターが当たる、ゲキックで対策、ゲキック足元が浮くのでユウの中足と非常に相性がいいです。まあ、相手のレベルにいかに問わず、はい、中鉄さんは打っていくでしょうね。まあまあそうですね、実際非常にリスクリターンあった技ですからね。
落としてブロってる、チュア接触投げる、スピバを打ってこれで仕留める。さあユンガンはねちょっと難しいところでしたね、下がってゲージダメのか今仕留めに行くのか。さあデポテンシーン、ここはチュアシャット、ディープから崩して、これでも十分なダメージです。大体半分ぐらいか、半分4割ぐらいか、これが入るとゲージ回収だいぶできてる、できてますね。もう2本目なんです。そして一斉ユンは甘えずにしっかり幻影を使って倒しきると、次のラウンド見ものですよね、はい、ともすればねゲージ温存したくなるんですが、チュリアーズにそんなことしていたら何が起こるか分かんないと、しっかり使っていく形ですね。いやー今のきつい打撃、投げてブロって下がった分にウォーブイは追いかけてくる。今度は上落としてまだ落とす、1回の攻撃戦で終わる可能性があるのでもうありますね。やって前落ち投げる、要素だけこれはラップ、もう法翼絶対も1本で技によってリーザルなんですが、雷撃、さあ立ち役絶賛発動、ここをしのげばもう伸びかなり上級ですね。リープの着地に投げ合わせ、うまい、投げる落として、いやこれまだ全然2本目、原野3回目あんのかこれ、絶賛当たってる、この距離で発動して、さあこの高速移動、通常技をキャンセルしてあっという間に相手に近づいて、幻影はしのぐ、無理しない、うまい、うますぎる今のバックジャンププロで、いやー対空ダイバン、この守備力の高さですよ MOV の最後のやばかったっすねあれね、ラスト今10秒ぐらいが、うわー、いや一斉もかなりしのいでゲージまでつなげたんですけどね、いやお互いね繊細さと大胆さがなんか、いやー交差してましたよ今のは。さあそうすると MOB リーチですか、リーチです。さあトーナメントポイント MOV に光りました、エボジャパン2000、エボジ失礼しました、エボ2024ストリートファイター3サードストライク、グランドファイナルリセット、これで試合が決まる可能性ありの4本目です。大パン、ここは手前落ち、対応を読んでブロっていくと、さあ投げる、投げたガード、さあユウはゲージ溜まって、ただアインにはいけないか、やっぱりちょっとアインに発動してしまうと砲翼戦かぶせられる可能性があるので、そうですね、いわゆるアトビカリという幻影の発動直後もね、ここにちょっと隙があるのでそこに砲翼戦を叩き込まれる恐れがあるので安直にはいきません。バンの振り方が完璧でしたね、でしたね、バックジャブでしのいで時間を稼ぎました。さあもう一回作れるか、 MOV は2マックス、これで1本吐いて、今の着地取りしたくなるんでしょうね伊勢が、なるんでしょうね、はい、やっぱりこうカラジャンプからの着地中足なので先に、さあラウンド取り、ま、なるほど、さあラウンド取りました、正真正銘マッチポイント、 MOV あと1ラウンドでエボ制覇です。おっとっと、テスラでくぐったか、さあユンかなり厳しい、お前しゃがみ中盤大でしょ、うわーいきなり攻めモードに入ってきて、チュアシャストつなぐ、これリーサルじゃないですかね、落とさなければとっと、さあこっからどうする、あこれはまだ分からない、うわーいい激襲、結果ゲージ回収かなりできたんで、できた、そうですね、こうやったらワンタッチちょいぐらいで要は幻影発動できると思います。さあユン踏ん張れるか、
絶対絶命なのは変わらずだが、膝を泳ぐ。この後また1本溜まっているので、さあどうする。中足方翼戦、追い打ち決めて、エボ2024ストリートファイター3サードストライク、優勝は MOV。 最後はチュンリーの代名詞、方翼の後からの二択を叩き込んでいきました。まあ、のエレナもうまく使って、いやそしてチュンリーもうまく使って、作戦勝ちもするし、はい、チュンリーも強いし、文句なしですかね。まあ、やっぱりエボジャパンの反省を踏まえて、 MOV がこのエボ2024に対して用意してきた回答が素晴らしかった、はい、結果もそれについてきたという形ですね。さあ会場の側からも MOV コールです。いやちょっと安堵の表情ですね。はい、まあ激闘でしたからね。結局リセットかかっての最初にグランドファイナルですから、ね。まあ、まず最初にエレナ出てきて、はい、やっぱり 3-0 で取られてきたから、はい、まあ、そのまんまっていう形からの、まず一斉選手側の、まあ、エレナをしっかりとね、この短い時間で攻略して潰してから中に出さすまでが早すぎたと。はいはい、良かったですね、あれは。やっぱりね、ここが早かったからその後が、はい、ちゃんとリセットまでもつれ込めたっていう絶対流れにもなったと思うし、でチェンリーも出てきたけど、はい、出てきた1本目を即倒して即リセットにしたと。そうですね、まあ、ここがもう勝負強さって感じですよね。はい、で条件五分にしてもうお互い自力と自力の、まあ、もうなんか魂のぶつかり合いみたいなところで最後は MOV が勝利というところになるんですかね。ちょっともう言葉で表すのに難しいところもありそうな気がしましたが、なんかもう最後はテクというよりかは人の話になってくるんですかね。まあ、あとはやっぱりそのここまでの流れを総括したときに、はい、このトップ6一見こう時間的にもまあスタートしてどのぐらいですか、大さん。2時間ぐらい、丸2時間弱ぐらいかな、2時間弱ぐらいでまあ終了してるんですけども、はいはい、の割には皆さんこれドラマあったんじゃないですか。まあ密度濃かったんじゃないですか。開幕ちょっとトラブルあってね、開始遅れましたが、早尾のこうショーマンとしてね見せる見せ方もあり強さもあり、そしてまあ MOV 戦の強さもあり、そうですね、でチェイシーも強かったですし、やっぱりフランキーもですね、まあ、十分に強かったなと。まあ、そして大さん中ど注目だった、はい、リゾルブそうですね、はい、なんと21歳はい、僕ら日本のプレイヤーが日本でサードストライクをやってる子が21つってもびっくりするのに、はい、まあ、こっちでやっぱりね、なかなかアーケード文化とかが今ちょっとしんどい、うんうん、やっぱアメリカの国で21歳で頑張ってて、その子がゲームをやるから周りに人が集まるっていうぐらいの才能をこういう場で見られたっていうのはね、すごく嬉しいことですよね。で、田井さん一つだけ僕ね言いたいことがあるんですよ、はい、リゾルブが21歳、はい、次のチャンスってやっぱり見たくないですか、田井さん。確かにね、そうですよね、早尾があれだけ盛り上げてくれて、はい、間違いない、とんでもない盛り上がりを見せたわけなんですよ、はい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 、来年もメインタイトル、いかがでしょうか、いかがでしょうか、サードストライク今年はまあメモリアルですね。やっぱりショーが、はい、なんとまあちょっと欠場という形 で、 こう、現状ね、日本最強4と言われている、優勝候補だった、はい、ショー、ユンツカイのショーがですね、今回ちょっとアメリカ来らなくてですね、はい、今ちょっとしんどい思いしているとは思うんですが、まあ、そういうのも含めて、ね、まだまだこのゲーム見たいですね、ショーアメリカで、はい、見たいですし、はい、見たいでしょうし、このゲームまだまだね伝えきれてない魅力、はい、たくさんあるので、はい、ちょっと来年もぜひよろしくお願いします。ぜひサードストライクよろしくお願いしますよろしくお願いします。入るって今であげませんいやこの、ね、熱狂を、ね、本当に、手応え感じてくれて、来年もなったらこんなに嬉しいことはない、はい、ですね。今壇上ちょうど正常はあれですね、そうです、表彰式これから表彰という形になると思います、はい、さあ歓声上がっております。さあチュンリーも喜んでおりますOne more time!ちゃんとステージ周りに
観客集まってますね。In fifth place, please make some noise for Frankie B. さあ、5位からですね。G. フランキー BFG。さあ、剣使い。鋭い動き見せてくれました、第5位ですね。そしてリゾルブ、先ほどちょっとお話に出しましたが、21歳のユリアン使いです。ちょっといつか試合してみてえな。All right, this is gonna be going, I know it. Please, in fourth place, Haya! そしてさあ、この男のターンの盛り上がりすごいですね。いやまあね、このアリーナの視聴者、そして配信の視聴者すべてが認めた、まあ今日最もね、観客を魅了した男と言っていいでしょう。すごいコール起こってますよ、ちょっとヘッドセット外してみましょう。And now in third place, チリジー。すごかった、すごかったですね。さあ、そしてチリジー、非常に熱いプレー見せてもらいました。早押せに圧巻でしたね。そうですね、あの飲まれないこのプレーが、はい、そして準優勝一斉と。あのやっとここで言うんですけど、はい、一斉 US ってなってました。一斉何、一斉あの国が伊勢、はい、US ってなってます。ああ、 US になってました、はい、確かにね。現在在住ですから、ね、はいはい、なんであのあれはアメリカの国旗と日本の国旗どっちも出せるような状況なんですね。申告制ですね、確かに、はい、そして優勝 MOV。 さあ、エボ初制覇、初制覇なんですよ、本当にになるんですよね。あの多分日本の皆さんは、あ、はい、取ってないんだ MOV っていう感じかもしれません。やっぱりね、ちょっと意外に感じる方も多いかもしれませんが、はい、あー、 MOV とチュンリーが並んでおります、まあ、ということはですよ、はい、他のタイトルで MOV って、はい、あのエボチャンピオンにはなってないので、はい、あー、なるほど、初めてのエボチャンプなんですよ。なるほどね、確かに、これが意外ですよね、我々としては、はい、そうですね、まあ、やっぱり格闘ゲームの芸術家と言われるこの MOV が。さあ、これは、上位3人にあれですね、エボの刻印がされた、はい、ビクトリックスがプレゼントされてます。ワン、ツー、スリーですね、金、銀、銅が送られてますね。すごいですね、これね、間近で見たことあるんですけど、はい、すんげえかっこいいんですよ、高級感が違くてね。まあ、そうですね、それはやっぱり。お、さあ、そしてこれが盾ですかね、トロフィーですかね。やっぱり初めてのこの対戦のタイトルなので相当嬉しそうですよね。嬉しそうに掲げております。なんか無邪気な笑顔になってきましたね、はい、MOV とコールがやみません。さあ、素晴らしい戦いをありがとうございましたというところでしょうか。さあ、本日の主役のこのトップ6、6名の表彰が間もなく終了かな。はい、はい、というわけで、はい、順位は無事確定というところで、はい、徳田さん、いかがでしたか。いや、もう本当にそのエボジャパンの時もそうなんですけれども、はい、年数が ある程度経っているゲームなので攻略レベルが非常に高くて、はい、そしてですね、今回は前そのエボジャパンと違っていろんなキャラがやっぱり出てきたので、トップ6そうでした、ね、そういったところのサードの他の色っていうのもですね、見せることができて、はい、最終的にはそのやはり一番強いと言われているチュンリーが勝ったという、まあ、そのドラマの中でもいろいろあったなという、はい、印象がありますね、はい、じゃあ僕も一言、トクラとちょっとあのニュアンスは近いんですけど、はい、今回に関しては、予選からずっと見ていて、はい、
全体的なレベルアップを、はい、あのすごく感じました、はい、プール1、第1プール第2プール予選のところから見ていましたが、はい、もう正直第2プールぐらいから、いわゆる日本からの遠征勢が苦しむようなとかでしたり、はい、普通に日本のプレーと遜色ないのを、技術を持っているプレイヤーがもう大勢いまして、とにかく僕ちょっと個人配信もしたりしたんですが、どれをピックアップするか迷うぐらいで、本当に全体的なレベルが上がってるんだなと感じていてます。実際ちょっと皆が白黒が上がれてなかった方がいいですね。そうです、実際やっぱり日本のね、はい、その2枚看板みたいな2人がトップ6には届いていないことを考えると、もちろん環境の違いはあれ、絶対に、全体的なレベルは上がっています、はい、つまりこれが何を意味するかというと、サードをプレイしてくれているプレイヤーが多くなっているという事実に他ならないと思うので、まあこういった25周年のタイミングを機に、広く皆さんにこのプレーゲームの魅力をお伝えできる機会を設けていただいて本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。プレイサードストライクという、言葉があります。まあサードやりましょう、いいゲームだっていうね、はい、アメリカのサード勢の単語としてあるんですが、そのままそれを皆さんにお伝えして本日は終了できればと思います。改めて、本日のトップ6の選手と優勝した MV おめでとうございます。おめでとうございます。というわけで、本日日本語実況、私、実況解説の太平と同じく実況解説の吉本興業徳倉でした。はい、お疲れ様でした、はい、長丁場ありがとうございました。また次回どこかでお会いしましょう。来年よろしくお願いします。来年会えたらいいな。